こんにちは。入門講座、本論編の刑法第1回の講義を始めていきたいと思います。担当講師の反町です。よろしくお願いします。はい。今日はね、刑法第1回の講義ということで、いよいよ法律の本格的な、勉強に入っていくということになります。で、今日は刑法の第1回ですので、ちょっと皆さんのお手元の資料をまず確認したいと思います。まずはですね、講義ではセブンサミットテキストを使っていきますので、毎回の講義ではセブンサミットテキストを持参するようにしてください。で、それとあと6法ですね。だから、セブンサミットテキストと6法が毎回のテキストに持ってくるものということになります。で、それに加えて、今日はですね、第1回ですので、刑法レジュメという、私の方で用意したレジュメがありますので、これを用いてですね、一番最初はまずだから刑法という法律の全体像をざっとつかむような説明をして、その上でセブンサミットテキストの内容に入っていこうと思います。で、お手元に配布資料はもう一つ、復習用のチェックマーク一覧というものをお配りしています。で、これはですね、刑法に限らず、これから、このセブンサミットテキストを使って、入門講座で法律の勉強をしていくにあたって、ずっと使っていく、テキストにこう書き込みをしていくマークですね。で、この講義では、このマークで統一して、書き込みをしていきますっていう、その一覧表になります。で、これ、一覧表についてはですね、また後ほど説明しますので、とりあえずですね、まずは、刑法レジュメの方をお手元に出していただいて、このお話から始めていこうと思います。じゃあ早速、レジュメの1ページを開いてみてください。今日から勉強が始まる刑法という法律ですけれども、皆さんはこの刑法という法律を聞いて、どんなイメージ浮かびますかね。どんな法律だというふうに思うでしょうか。刑法っていう法律があると、そういう名前の法律の存在自体はね、ご存知だと思いますけれども、実際刑法にはどんなことが書かれていて、どんなことが決められているのか。さあ、まずはそういうお話からしていきましょう。第1、刑法の基礎知識と。刑法はどのような法律か。刑法とは、一言で言うとですね、犯罪と刑罰についてまとめて、規定した法律ということになります。世の中で起こっている悪事や不正、そのすべてを犯罪として処罰するという必要はありません。単なるマナーの問題として、マナー違反としてね、道徳に任せればよいという事柄もあります。約束の時間に遅れた人は、マナー違反だと、その人の道徳ということですよね。あまりにも毎回約束の時間に遅れれば、その人は、周りの人から、社会的な信用を失っていくかもしれないけれども、その人に対する、制裁というか、ペナルティとしては、その社会的な信用を失うというね、その道徳の問題で済むわけです。そこでは別に法律を使って何かその人に対してサンクションを、制裁、あるいはペナルティを加えるっていうことは別に、そういう法律の発動の仕方というのはないわけですよね。また、法律で対処するとしても、例えば、被害者に対して加害者が損害賠償する方法、金銭的な解決ですよね。何か迷惑をかけて損害を与えたら、お金を払って賠償しますという方法、これは民法という法律ですね。あるいは初期の段階では警告で済ませると。警察の方から警告が発せられると。これはストーカー規制法。あるいは反則金を納めると。反則金というのは刑罰とは違います。
自覚を促したりするっていうふうにそこに書きましたけれども、一定のねお金を行政に納めることによって、犯罪は犯罪だけれども罰則の適用を受けずに済ませるというのがこの反則金というものですね。はい、すなわちこれらは法律が発動して、何らかの悪事や不正に対してですね、法律が発動して、ペナルティを科す場面ではありますけど刑罰ではない。刑罰というのは何なのかというのはもちろんこの刑法の中でね、勉強することですけれども、思い浮かべるのは懲役刑とかね、無期懲役とか、あるいは死刑というのも日本にはありますよね。でそれ以外にも例えば罰金刑と、それらは刑罰というものです。先ほど言ったその反則金というのは罰金とはだから異なるんですよね。反則金を納めたということは例えば、ね、道路交通法違反とかで、取り締まりを受けて反則金切符切られて反則金を納めますとかそういうのはよくありますけれどもあれ別に前科がついてるわけではないですね。刑罰を受けたという経歴が残るわけではない。ところが罰金刑を受けるとそれは前科ですよね。刑罰を科す以外にさまざまな、そういう不正や悪事に対処する法律の発動の仕方というものが用意されています。ただし事柄によっては社会全体が許さないような悪事や不正があります。そのような行為を犯罪と位置づけて処罰するという必要がある。そのために国民全体の約束事としてあらかじめ犯罪とそれに対する刑罰を用意した法律が作られました。それこそが刑法です。刑法の出番というのはこういう何ですかね、この犯罪とかあるいは悪いこと、こう抽象的に言うと悪いこと、悪事、不正ね、そういうものに対して刑罰が、ね、刑法が、バンバン発動するべきだと、ね、もう悪いやつは刑務所に送ってしまえみたいなね、そういう議論っていうのは結構ありがちなんですけれども、実はですね、刑法が発動する場面っていうのはあらゆる法律の中で一番最後です。他の手段で対処できない、ね、より刑罰以外の、難しい言い方をするとより人権侵害の程度が低い方法でね、まずは対処しなきゃいけないんだけど、それでも対処できない最後の最後に刑法という法律が出てくるわけです。でそしてその刑法という法律はある不正ある悪事を犯罪というふうに位置づけて、それに該当する、行為が行われた場合に刑罰をもって対処すると、そういうものとして、刑法という法律ができました。さあ今言ったこの刑法がどういう法律なのかというところから刑法の機能というものが出てきます。もちろんこう犯罪と聞いてですね、どんなものを思い浮かべますかというふうに聞けばですね、例えば、ね、人の命を奪う殺人行為だとか、ね、殺人罪、あるいは人の体を傷つける傷害罪、あるいは自由を奪う、拘束する監禁罪、あるいは財産を奪う窃盗罪とか強盗罪とか詐欺罪とか、そういうものですね。はい、つまり犯罪というものを規定してそれを処罰することによって今言ったような利益、法の保護に値する利益のことを法益と言います。この言葉は極めて重要なキーワードになります。法益、具体的には今言ったように生命だとか身体だとか自由だとか財産、これを刑法という法律で、ね、それを侵害する行為を処罰することによって、法益に対する侵害を防止すると、つまり法益を守るということです。一つ目の重要な機能が法益保護機能というものです。それぞれね、だから生命であれば殺人罪、身体であれば例えば傷害罪、自由であれば監禁罪とか、
財産であれば窃盗罪とか、それらの法刑罰、ごめんなさい、それらの犯罪、そしてその犯罪に対して加えられる刑罰、それを規定した刑法によってこれらの利益が守られているということですね。でまた、今言ったようなその個人の生命、身体、自由、財産、これらは個人法益と言ったりします。個人の法益で、実は刑法が規定しているのはそれだけではなくてね、公共の安全、社会全体の安全であるとか、国家の秩序、国家の利益だとか、そういったものも、個々人の利益を超えてね、社会全体、例えばですね、放火罪、ひとたび放火が行われると、ね、社会全体に対して危険を及ぼす、もちろんその放火された被害者本人も危険を及ぼされますけど、ね、火が燃えて、隣の住宅までこう燃え移っていくと、もうその地域全体が危険になりますよね。社会全体の危険、裏を返せば社会全体の安全を守るために、ね、放火罪というそういう犯罪が用意されてたりします。あるいはもう国家的な法益というかね、国家的な利益、どんなものが、国家的な法益に対する犯罪というのは若干イメージがしづらいかもしれないけどね、その個人の利益に対する犯罪よりは国家的な利益に対する犯罪の方がイメージはしづらいかもしれないですけれども、そういったものもね、規定されています。例えばでもあれかな、公務執行妨害とかそういう話は聞くかな、公務執行妨害罪とかね、あの辺はおなじみかもしれないですね。例えば公務執行妨害罪とかだと、それはもちろんその公務員の公務を執行妨害するとね、公務執行妨害罪になるけれども、だからその妨害されている人そのものの、ね、妨害されている公務員個人のですね、生命身体財産の、生命身体自由財産とか、こういうものを保護しているというよりは、公務が妨害されることによって、その公務員の仕事が妨害されることによって、この公務が滞ると、ね、停滞するということを防ぐ。でこれは国家全体の利益なんですよね。そういうのが、国家的な利益。はい。だからそれぞれ個人法益、社会法益、国家法益とか言ったりします。ここまでよろしいでしょうか。そして、刑法の重要な役割は、これらの法益を保護することにあるのです。今、一つなので重要な、ね、刑法の機能の一つ目について、説明しました。でところがですね、刑法の機能はこれだけではないです。2ページ。自由保障機能、あるいは人権保障機能とか言ったりしますけどね。一方で、現代社会においてはいつ自分が加害者の立場になるかわからないという状況があります。犯罪の被害に遭うという場面はね、一般の人にとってイメージしやすいものかもしれない。しやすいっていう言い方が適切かどうかという問題ありますけど、イメージできるものかもしれない。ただ加害者になるという立場、これはなかなかイメージしづらい、想定していない、いいことですよね。ところが交通事故とか例に挙げるとそうだけれども、社会生活を送っているとふとしたところで加害者という立場に自分の身が置かれ、あるいは自分の家族、自分の近くにいる人がその立場に置かれるという場面というのが、あり得るわけです。社会で生活を送るというのは当然そのリスクがあるわけです。そこで刑法はどのような行為をすれば犯罪になり、どのような行為なら犯罪にならないか、犯罪の責任を問われずに済むのかをあらかじめはっきり定めておくことで、自分たちが自由に自分の判断で行動できるようにするという役割も担っています。
このことは逆に言えば、この犯罪の処罰の範囲はここからここまでというように、犯罪の形態及び刑罰の種類と、上限下限が明示されている以上、国家権力がこの範囲を超えて不当に我々の人権を侵害することができないということを意味しているんですと。先ほどの法益保護機能というのはどちらかというと、被害に着目する目線で、説明される機能ですね。そういう被害に遭うことを防止する。被害に遭わないように、被害者の利益を守るために刑法があるんだと。ただそれは裏を返すと、こちらの自由保障機能。いつ我々は社会で生活している中で、いつ加害者の立場に置かれるかはわからない。もし刑法という法律がなくてですね、例えば、国家が、その時その時の国家が、その行為は不当だと考えるものは全て処罰しますと、はっきりと刑法という法律に決める必要はありませんと、その時の権力者がですね、それは犯罪だと思ったらその行為は処罰しますと、そういうざっくりとしたルールしか引かれていなかったら、我々は社会の中で、どんな状況になるでしょうか。何をしたら犯罪として処罰されるかわからないという状況で、自由にのびのびと生活できるでしょうか。これやったら犯罪になるかもしれないなということで、行動が萎縮するわけでしょ。そういう萎縮した状態の中で生活をするという状況になりかねません。つまり、刑法であらかじめね、しっかりと明確に、犯罪はこれとこれとこれとこれだけですっていうふうに決めておくことによって、こっから先は犯罪だけれども、そこまでは、その手前までは犯罪じゃないんだ、つまりそこまでは自由に行動ができるんだと、犯罪の責任を問われることなく行動することができるんだと、こういうね、だからその犯罪を定めるということは、裏を返すとそこまでの行動の自由、その範囲ね、そこに至るまでの行動の自由を保障するということになるわけです。例えばですね、こう我々の行動が延長線上にこうあるとして、我々の行動が延長線上にあるとして、あるラインを犯罪というふうにきちんと明確に定めておく、法律で定めておくということの意味は、ね、もちろん ここから犯罪です。ここから先は処罰されます。ということですよね。で、これは裏を返すと、このラインまで、このラインまで。自由だよと。犯罪を定めるということは、ここから先は犯罪ですよという世界を定めるということは、裏を返すとそこまでの自由を保障するということなんです。刑罰というのは、その刑罰を加えられる個人にとっては人権侵害です。懲役であれば当然ね、その人の身体の自由を奪うものです。罰金であれば強制的にその人の財産を奪うものです。究極死刑であれば生命を奪うものです。国家権力が、その国家権力を発動して人権を侵害する場面です。ですから、その国家権力が人権を制限できるのはどっからどこまでなんだと、いうことをきちんと明確に定めておかなければいけない。で、それを明確に定めるということの意味は、我々の自由、人権を国家権力から保障していると。そういうことを意味するのがこの自由保障機能。だからこれは先ほど、法益保護機能は被害者目線で被害者の利益を守るためだという説明でしたけど、自由保障機能というのは逆で、加害者目線、
加害者になりうるかもしれない我々、まあ我々って言っていいのかな、まあ、社会一般の人々、そうですね、加害者に、いつ加害者の立場に置かれるかもしれない社会一般で生活する人々の目線で、その人たちの行動の自由を、その国家権力の、まあ、乱用だとか不当な国家権力からの国家権力の介入から守ると、そういうことですよね。はい、この2つ、まあ、表と裏ですけれども、これが刑法の機能なんだと。さあ、これから刑法を学習していきます。刑法の学習の手順、刑法の学習は大きく総論と各論に分けられます。総論ではある行為が犯罪であるかをどう考えていく手順、など全ての犯罪に共通する事項を学び、各論では総論の知識に基づいて、殺人罪、窃盗罪など具体的な犯罪一つ一つについて成立要件やその問題点を学んでいきます。まあ、まず総論から始まるんですけれども、総論というのはね、だから例えば殺人罪、窃盗罪、放火罪、傷害罪とかね、まあ、そういうあらゆるね、犯罪の全てに共通する成立要件、すなわち犯罪とは何なのかという括りですね。そういうレベルで、その犯罪の成立要件を、学習していくというようなのが総論ですね。で、その犯罪に対する犯罪全体に対する理解に基づいて、各論ではじゃあ殺人罪の成立要件ってどういう要件かな、窃盗罪ってどういう要件かな、一個一個の個別の犯罪の、学習をしていくと、そういう感じになりますね。そして4番、刑法の基本原則、まあ、罪刑法定主義。まず刑法を学ぶにあたってね、まず知らなければいけない重要な基本原則が罪刑法定主義です。罪刑法定主義とは、まあ、読んで字のごとく、どんな行為が罪になり、それに対してどのような刑を科すかは法律で定めなければならないと。罪刑法定ということですね。ね、このことの意味は先ほどの自由保障機能の観点からご理解いただけるのかなというふうに思います。予想もしないことで処罰される危険をなくし、みんなが安心して社会生活を送るためにとても大切な考え方です。いいですよね。例えば、ね、この町では朝の5時に町を歩いたら逮捕されると、ね、犯罪になると、ちょっと突拍子もない例えを今言いましたけど、ね、そんなことになってしまうとね、もちろんその、朝の5時に町を歩いたら、犯罪になりますと、ね、早朝歩行罪とかね、なんかそんな犯罪が規定されていない世界ですよ。いない世界でいきなり朝の5時ね、例えば街中を歩いてたらいきなり逮捕されたということに、ね、なってしまうと、もう我々はじゃあいつだったら街に出れるんだろうと、ね、家から出て街を歩けるんだろうということが分からなくなって、もう家から出られなくなっちゃうと、行動が萎縮してしまうと。ただですね、じゃあ今の話に対しては、じゃあ朝の5時に街を歩いた人は犯罪になりますっていう、そういう法律を法律で定めておきさえすれば犯罪として処罰できるのかという、次なる問題はそういう問題になります。それはですね、ちょっとこの罪刑法定主義の中身の話で、後ほどセブンサミットテキストでもう少しそこは詳しく突っ込んでいこうかなと。まずは法律で定めて、ね、おかなければ我々の行動は萎縮してしまうから、何が法律でどこまでは自由なのかと、その早朝歩行罪なる法律がね、犯罪が法律で定められていない以上は朝の5時に街を歩いたって大丈夫だ、ね、自由だっていうことで歩けるわけでしょ。その自由を守るということのためには、まずはちゃんと法律で定められていなければならないと。いいですね。で、その次なる問題として、その法律の内容の適正っていう問題がありますけどね。朝の5時、早朝街を歩いたら、なんで犯罪になるんですかと。
これなんか悪いことですかと、そんなことを犯罪として処罰するっていう、そういう内容を持った法律が仮にあるとしたら、その法律の内容は適正ですかというね、内容の適正という問題がその次にあります。それは後ほどまた少し言及しようと思います。この原則を土台として、犯罪論の体系、総論が作り上げられ、その体系に従って個々の犯罪、各論が解釈されていくと。さあ、これから、我々はだから犯罪を勉強していくわけですけれども、まず犯罪の基礎知識と。刑法は犯罪のカタログブックです。まあ、6法をざーっと見て、刑法を探していただいて、刑法をざーっと見ていただくと、ね、何々罪、何々罪、何々罪っていうふうに、リストアップされてます。でそこで、刑法総論では、すべての犯罪に共通することとして、犯罪論と呼ばれる内容を中心に学習しますと。この犯罪論というのが、ね、我々が勉強する、まあ、中心的課題ですね。どのような行為を犯罪と呼び、どのようにして犯罪行為とそうでない、ね、自由な行為を区別していくのか。一般的な犯罪認定の手順を学びます。では、犯罪の基本形、犯罪とは何ぞやという具体的な話に入っていきます。犯罪とは何ですかって聞かれて、ね、いけないこと。悪いこと、人に迷惑を与えること、人に損害を及ぼすこと、なんかそんな風に定義することっていうのは、まあ普通に考えてね、できると思うけれども、法律を学んだ皆さんは厳密に犯罪を、ね、定義できるようにならなければいけない。犯罪とは何ですかと聞かれたら、法律を学んだ皆さんはこう答えます。犯罪とは構成要件に該当し、違法かつ有責な行為である。いいですね。法律を学んだ人っぽい回答の仕方でしょ。構成要件に該当し、違法かつ有責な行為である。まずはこれ、頭に叩き込んでください。こっから始まります。刑法の勉強は。そして、それぞれね、じゃあ構成要件って何ですかと。違法ってどういうことですか。有責ってどういうことですか。これを勉強していくわけです。で、この3つの条件を全部満たすと犯罪ということになるわけですね。さあ見ていきましょう。まず構成要件該当性という問題です。構成要件とは条文の解釈の結果得られた、犯罪の形式的成立要件。例えばですね、殺人罪では人を殺すというね、人を殺すという現象が、そういう事実が発生すると、ね、その事実を形式的に捉えて、これは殺人罪の構成要件に該当すると表現します。例えばだから、お手元の6法で199条、刑法199条という条文を見てください。まあ、殺人罪っていうのはもう極めて有名な犯罪でイメージできる、しやすいと思いますけれども、199条を見るとこう書いてあるんですね。人を殺した者は死刑または無期もしくは3年以上の懲役に処すると。はい。で、人を殺した者、人を殺したって書いてあるんです。だからこれですね。人を殺したという事実が、ね、形式的に生じると、それは殺人罪の構成要件に該当したというふうに、表現するの。すなわちこれはだから犯罪の形式的な成立要件で、ところがですね、よくよく見てみると、ね、世の中にはたくさんの現象があってですね、人を殺したと一律でね、人を殺したに当たるような、現象でも、よくよく個々の事件の個々の事案の事情を見てみると、それは本当に犯罪と言えるのかと言えるような事情がある場合があります。具体的な、個別具体的な、実質的な、事情というかね。はい。それらを見た上で、最終的に犯罪と言えるかどうかということを検討する必要がありますから、人を殺したという現象が、ね、こう客観的に、形式的に生じたというだけでは、まだ犯罪だとは言わない。より実質的な事情を見ていく。
で、それが次、括弧2番、違法性という問題。次に、そのね、構成要件に該当した行為がですね、次に違法であるというには、その行為が実質的に見て法益を侵害し法秩序に違反する性質を有していることを意味します。まあ、実はですね、この違法とは何ぞやという議論はですね、大きく分けて2つの考え方が極めて鋭く対立していてですね、そのことがこの刑法を学習する上で、ね、その方向性を決定づけるようなもう根本的な対立を生むんですけれども、刑法の解釈論を大きく分けて2通りの道筋に二分してしまうような、そういう考え方の対立の根本がここにあるんですけど、違法とは何ぞやって聞かれた時にどう答えるかということでね。で、それはまたちょっと後で言及しますが、とりあえず今は、実質的に見て法益を侵害し法秩序に違反する性質、まあ、こういうふうに定義しておきますね。例えば正当防衛というものがあります。36条1項という条文を見てみてください。36条1項で、旧泊不正の侵害に対して、自己または他人の権利を防衛するために、やむを得ずにした行為は罰しないと書いてあります。まあ、難しい言葉がね、こうやって法律って使われてるんですけれども、大丈夫です。これ一個一個勉強しますので。旧泊不正の侵害ってどういうこと？どういう意味？とね。自己または他人の権利を防衛するため。これどういう意味なのかな？やむを得ずにした行為ってどういう行為を言うのかな？これ一個一個勉強していきます。これを勉強していくのが刑法総論です。それの中身の話はまたね、その時にしますということにして、とりあえずこの罰しないという言葉をね、見ていただきたい。この罰しないという言葉はね、違法性がないんですっていう意味で解釈されてます。まあ、ここに、レジュメの方にも、違法性を阻却すると表現しますと。この罰しないっていうのは、違法性を阻却するって意味なんですというふうに解釈されてます。つまり、正当防衛であれば違法性がないんですね。先ほど言った、実質的に見て法益を侵害し法秩序に違反する性質はないんだと。正当防衛であれば。例えば正当防衛で人を殺した場合、形式的に見ると人を殺すというね、殺人罪の構成要件に該当する行為ですが、実質的に見るとその行為には違法性がないので犯罪とはならないと。例えば自分がね、ナイフを持った人に襲われそうになったから反撃してその人を突き飛ばしたら、その人が転倒して、そして、まあ、頭を打って、死亡してしまったと。まあ、今の事例で言うと、殺そうとはしてないのか。だから、まあ、殺人の故意がないって言えば、ね、そういう話になるかもしれないけれども、あるいはそれはでも、相手が死んでも構わないと思って、やり返したと、ね。こちらも応戦したと、ね。自分を殺そうとしてきてる相手は、もうこの相手は死んでも構わないと思って対応したと。防衛行為。ね、応戦したと。自分の身を守る行為をした。その結果相手が死んだと。で、これはやっぱり殺人罪の構成要件には該当するんですけれども、今言った相手が死んでも構わないと思ってるっていうのが殺人の、いわゆる殺意ですけどね、殺意を持って対応したと。それはやっぱり殺人の構成要件に該当してるんだけど、ただ、ね、それは自分の身を守るためにやむを得ずにした行為である以上、実質的に見ると違法性がないから違法性を阻却する、犯罪は成立しないってことにやっぱりなるんですよね。じゃあ、どんな場合に正当防衛が成立するのかという、その正当防衛の成立の要件、そのこと自体はまた詳しく勉強します。次。責任、あるいは有責性と言ったりします。責任があるというのは、その行為をしたことについて、行為者に非難されるべき実質的な根拠が備わっていると。先ほどの違法性というのは、ね、実質的に見て法益を侵害し、ちょっと1ページ戻るか。
実質的に見て新保育侵害者法秩序に違反する性質をその行為が有している。行為の性質を実質的に見ました。これに対して責任というのは、その行為をしたことについて行為者が非難されるべき事由を備えているかどうか、非難されるべき、ね、そういう事情を備えているかどうかというね、行為者についての実質的な要件と、行為者に非難されるべき理由がない場合は刑罰はその役割を果たすことができない。例えば人を殺した者が殺害当時心神喪失状態に、このね、心神喪失という言葉自体が、これ自体がもう専門用語になってますので、どういう意味っていうふうに思うかもしれないけど、これ自体の意味内容はやっぱり責任を勉強するところできちんと説明することになります。39条1項という条文を見てください。心神喪失者の行為は罰しないって書いてあります。39条1項。心神喪失ってどういうことって、これはその時に学びますけれども、今は罰しない、ね、さっきと同じように罰しないに着目してください。この罰しないは、ね、犯罪が成立しないって意味だけど、より具体的に言うと、ね、責任が阻却されるっていう意味なんです。そういうふうに解釈されます。責任を阻却する、心神喪失状態にあった場合、その殺害行為は公正受けに該当し違法な行為なんですけれども、善悪の判断能力を失った状態の人に対して非難を向けることができず犯罪とはならない、まあ、こういうルールなんですね。心神喪失状態にあった場合になんで非難を向けることができなくなるのか、はい、先ほどのね、正当防衛の話は、一般人の感覚としても感覚的に理解しやすいかなと思うんですね。だってそれやんなが自分殺されてたんでしょと、ね、やり返さなかったら自分殺されてたから、自分の身を守るためにやったんだから、それもやむずにした行為だから罰しないっていうのは、それは理解できるなというところで、こう一般的に共有しやすい感覚かもしれない。こちらは、ね、少し一般的には共有しやすいとは言えない感覚、つまりこれは法律を勉強した人が、ね、きちんとそのことを理解した上で、獲得する感覚になるのかなと。でただ、まあ、今ね、裁判員裁判とかがやっぱり始まって、なんていうかな、その一般的な感覚あるいは常識的な感覚というのが、ね、その刑事裁判の場ではね、もちろん裁判員裁判であれば一般の人がね、こう、審理に加わってくるわけですから、刑事裁判の場に一般のその社会全体がね、こう一般の人たちが関わるという時代になってきたので、やはり、うん、きちんとね、こういうことを、ね、みんながきちんと理解した上で、社会生活を送ると、社会の構成員である一人一人が、この感覚を共有するということは大事なことだなというふうに思いますけどね。はい。どうして心神喪失状態に、ね、あった場合に非難が向けられないんだろうかという話は、その中身の時にきちんと説明することにします。まあ、心神喪失状態、一言で言うとだから、物事の判断能力が全くなくなってしまって、あるいは自分の行動を制御する能力、自分の行動をコントロールすることができなくなっちゃってる、そういう状態にあるってことですね。そんな状態で行われてしまった、ね、そういう行為、あるいはそういう状態になってしまった行為者に対して非難は向けられないっていうふうに刑法は考えている。責任なければ刑罰なしという原則を責任主義と言います。これもものすごく大きなキーワード、罪刑法定主義と並んでもう一つの二大柱というかね、根本原則のもう一本目と言っていいでしょう。罪刑法定主義と責任主義。さあ、以上が犯罪の基本形ですと。資格の中でまとめておきました。公正権該当性、違法性、責任、有責。この三つね。これらすべての要件を満たすと、犯罪が成立します。すなわち、刑罰が加えられます。国家が、その国家権力を、
刑罰権という国家権力を発動し、その犯罪が成立したものに対して制裁を加えると。そのための要件がこの丸一丸二丸三です。すべての犯罪に共通です。殺人罪でも窃盗罪でも放火罪でも暴行罪でも傷害罪でも公務執行妨害罪も全部に共通する3つの要件になります。我々はこれを今から勉強していくことになります。さあ、ところがですね、修正形、犯罪の修正形、以上の犯罪の基本形は以下の2点を実は前提として議論していましたよと。丸1番、行為者が意図した通りの結果が発生していました。これを既遂犯と言いますね。すでに遂行したという意味で、既遂犯。行為者が1人であった、単独正犯と言ったりします。あるいは単独犯と言ったりします。ところが、犯罪は人間が行うものだから、いつも基本パターン通りに物事が運ぶとは限らんよと。刑法は犯罪の変化球として未遂犯と共犯を規定していますと。ここから先は基本形からずれた、変化球の話。未遂犯というのは、犯行が意図した通りの結果を発生させなかった場合を言います。例えば、殺人未遂罪という犯罪。これは人を殺したという殺人、未遂罪に対して、それと対比する文脈でね、未遂、殺人未遂との対応関係というか対比関係において表現するときは、殺人既遂罪と言ったりしますけどね、既遂という言葉。だから人を殺したというね、人が実際に死亡してしまったという事実、殺人既遂罪には該当しないけど、他人の生命を危険にさらしたという理由からやはり処罰されると。殺すつもりでナイフをこうぶっ刺すと、相手の腹にぶっ刺すと、で、それで相手が死亡してしまえば、もちろんこれは殺人既遂罪だけど、ぶっ刺して、倒れた相手がその後救急車で運ばれて病院に搬送されて緊急手術を受けたら、一命を取り留めたと、死ななかったという時は、死亡結果は発生してないから、人を殺したではないんだけれども、いわば人を殺そうとしたですよね。殺そうとした。で、これは他人の生命を危険にさらすようなことをしたんだということを、理由としてやっぱり処罰される。ただね、未遂犯は、この犯罪は未遂を処罰しますっていうことが法律で規定されてる場合だけ処罰されると。これ大事なルールです。特に法律で定められてる場合、既遂犯とは別の構成要件が規定されてる場合に限るんだと。44条という条文を見てほしいんですけれども、44条、未遂を罰する場合は各本条で定めると書いてあります。各本条ってのが何なのか。例えばさ、199条について先ほど見ましたよね。で、199条に戻っていただいたら、ちょっと条文を移動して、203条を見ていただく。203条には、第199条および前条の罪、の未遂を罰するって書いてあります。これがある場合だけ未遂が処罰される。だから、こういうね、この犯罪についての未遂罰するよっていう、この条文がない犯罪は、それは結果の発生を伴わなければ罰せられないということね。既遂しか罰せられないと。未遂がない場合はね。っていうことになりますね。だから、これ刑法各論でさ、一個一個の犯罪を勉強していきますけど、この犯罪は未遂があるからね、と。この犯罪は未遂ないからね、と。そこをきちんと押さえていくことって実は大事だったりします。なんか皆さんがこのね、刑法のね、答案を書いていて、未遂罪がない犯罪なのに、未遂罪が規定されてない犯罪なのに、丸々未遂罪が成立するとかって、そういうのがね、答案に書いてあると、まずいと、これはまずいと、条文ちゃんと読んでくれというふうになっちゃうので、これ気をつけてくださいね。どの犯罪に未遂があって、どの犯罪に未遂がないのかっていうのは、
しっかりと押さえる必要がありますよ。はい。まあ、入門の1回目だけど言っちゃうか。気をつけてほしいのは、横領罪という犯罪です。ね、横領罪という犯罪に未遂がないんですよ。この犯罪にね、未遂がないのにね、横領未遂罪とかね、答案で書いてしまうことがですね、私何回か見たことあってね、これはまずいなと思いました。はい。さて、で、未遂には2つの種類がありますよ。まあ、この話は中身の話だから、あんまりここで詳しくしなくてもいいかなと、今日第1回目だしね、と思うんだけど、さっとだけ見とこうか。傷害未遂というものと、中止未遂という2つの種類があるんですよ、という話。43条という条文を見てください。43条にこう書いてあります。犯罪の実行に着手してこれを遂げなかった者はその刑を減刑することができると、ここまでまず。で、ただしと続くので、ただし以下をただし書きと言いますね。で、ただしの前を本文と言います。だから今43条の本文の方を見ていただきたいんですけど、ね、犯罪の実行に着手してこれを遂げなかった者と。はい、これを、ね、傷害未遂と言います。犯罪が不本意にも失敗に終わった場合だよと。相手を殺そうとして発砲したが急所を外してしまった。相手が死ななかった。傷害未遂の場合、実際には結果が発生しなかったことから刑を減刑することができると規定しています。できるだから、まあ、しなくてもいいけどということだけどね。実際に減刑するかどうかは裁判官が判断する。個別の事情で判断するよと。これをですね、任意的減刑と言います。減刑の刑の字注意してください。軽くスルーです。減刑の刑を、刑罰の刑をね、よくみんな書いちゃうんだけど、刑はこっちの字ね。はい、これに対して正し書きの方を見てください。正し書き。ただし、自己の意思により犯罪を中止したときは、その刑を減刑し、または免除する。これをですね、中止未遂と言います。自分の意思で犯罪を途中でやめた、あるいは結果の発生を防止した、食い止めた。例、何発か撃って殺そうと考えて1発目を撃ったが弾が出なかったので、その段階で発砲を中止した。あるいは一発必中狙って発砲し命中したが、その被害者の手当てをして一命を取り留めた。ね。まあ、手当てをしてって、お医者さんじゃない限り自分ではできないから、まあ、きちんと救急車呼んで、お医者さん連れてって、で、しっかりと医療措置が施された結果、一命を取り留めたということでしょうけどね。はい、そういうのは中止未遂と言います。中止未遂が成立する場合には、傷害未遂よりも行為者に有利に扱われて、減刑しまたは免除するって書いてある。できるじゃなくてするですから、必ず減刑または免除されます。免除まであります。刑の免除まで、減刑だけじゃなくて免除まである。だからこれを必要的減免と言いますね。減刑免除のことを、減刑または免除のことを略して減免と言います。はい。で、その次。共犯。一つの犯罪に複数の人間が示し合わせて関わった。実際の事件では複数の人間が協力したり、他人の援助を得たりして犯罪を実行することは決して珍しいことではないです。みんなで渡れば怖くない的に、ね、一人じゃできないことも、ね、複数人だったらできちゃったりする。共犯は複数の人間の一つの犯罪、まあ、共犯者の正犯への関わり方、まあ、それぞれ、テクニカルタームなので、ね、中身の勉強の時に正犯とは何ぞやってまた詳しくやりますけどね。一つのその正犯への関わり方により3つに分類されるよと。1つ目、共同正犯。特定の犯罪をみんなで共同して行うぜと。これ優劣がないってことです。みんなで同時に撃って殺そうと、3人で計画して同時に発砲っていうね。全員殺す行為したみたいなね。全員殺
あるいはですね、みんなで示し合わせて一人をボコボコにしてってね、リンチ、集団リンチみたいな、それも全員手を下してますからね、そういう時は。そういうのが一番わかりやすいですけど。で、あるいは、全員がそういうね、手を下すみたいな行為そのものをやってなかったとしても、例えばですね、強盗団みたいなさ、役割分担するやつですよ。一人は車の運転役と一人は、銀行強盗みたいな感じでさ、車の運転役でしょ。で、一人は、ピストル持って、銀行員を脅す役と。で、一人はお金を出す、金庫を開ける役と。で、一人はその金庫からお金を、出すと。で、自分が持ってきたバッグにそのお金を詰め込む役割と。で、それぞれがそれぞれの役割をして、で、もう一人は見張り役みたいのがいてさ、見張り役みたいなので、で、運転役、見張り役、脅し役、お金の運搬役みたいな。おのおのがこう役割を分担して、最終的に一個の強盗罪を完成させると。はい。で、そういうのもみんなでやってます。一人の行為は犯罪の一部にしか当たらなかったとしても、ね、発生した結果全体について全員が責任を負うというね。これが共同正犯です。60条という条文を見てみましょう。二人以上共同して犯罪を実行した者は全て正犯とすると書いてあります。このことを一部実行全部責任の原則と言ったりします。まあね、これ一人でもかければこの犯罪完成しなかったでしょうってことです。だから、おのおのはね、それぞれ他者の力を借りて、ね、当該他者は、ね、そいつの力を借りてというね。A 君にしてみれば B 君の力を借りて、B 君にしてみれば A 君の力を借りて、おのおのね、他者を、ある意味利用して、自分の思い通りの犯罪を実現できたわけだから、全員、責任全部負わせようと、こういう考え方ですね。で、まあ、もう二つ類型が、まあ、一番重要なのはこの共同正犯です。だから、共犯論のね、勉強のほとんどはこの共同正犯の勉強だと思ってください。で、ただ、調査犯と補助犯、まあ、括弧従犯、ね、こういうものもあります。この二つをですね、まあ、教義の共犯、まあ、そこまで、今の段階で言葉を出す、必要はなかったかなと思うけど、まあ、言っちゃったから。教義の共犯って言ったりします。共同正犯がまあ一番重要だけどね、教義の共犯というものもありますよと。で、共同正犯に関しては全員優劣なしで一部実行全部責任だと、全員同じ全部責任を負わす。ただ教義の共犯についてはやっぱり、主従関係というか、やっぱ正犯とそれに対応して、その正犯にちょっと関わってしまったというような、ちょっとそこに主従関係というか優劣が出てくるような場合っていうイメージでいいです。法律上の扱いはまた厳密に言うと違うんだけどね。関わり方で言うとそういうイメージでいいです。はい。で、まず共査犯見てみるとさ、共査犯、犯罪を実行するようにそそのかすと、ちょっとコンビニでジュース取ってきなよとけしかけたら本当に取りに行っちゃったよという場合ね。本当に取りに行っちゃったって言うと、なんか意外な結果っぽくなるか。ね。取ってきなよって言ったら、取りに行ったと。ね。それはもちろん意図して言っていたと。そういう場合ね。他人をけしかけて犯罪をさせるみたいな、そういうやつの話です。正犯に犯意を抱かせることで、本来なら発生しなかったはずの犯罪を発生させていますと。で、これだから、ね、まあ普通に考えると、コンビニでジュース取ってきた、その実行した実行犯が一番悪いわけだけど、で、けしかけたやつっていうのは、どちらかというと、まあ、主従関係があれば、従の方だと思いますけれども、ね。ところが、まあ、法律上の扱いはこうなってます。正犯に匹敵する行為なんだと。つまり、教唆した人が教唆しなければ、その犯罪は、そもそも発生しなかった。元々の大元の原因を作ったのがあなたですとなると、ね、無から有を作り出した責任という意味では、それは正犯と同じだぞということで、61条の1項を見ていてください。
61条1項目、人をね、教唆して犯罪を実行させた者には、正犯の刑を科するって書いてありますから、刑の重さ的には正犯と同じ刑が科されるということになっています。ね、だから、むやみやたらと人に犯罪をけしかけちゃダメなんですよ。ダメなんですよ。ダメなのは当たり前なんだけど、ね、それをやると、ね、思った以上の、予想以上のね、重たいことになりますよということね。それを法律を勉強した我々は知っているということです。今日から皆さんも知っていると。で、次、幇助犯。で、この幇助犯が法律的に言うとね、法律的な意味では、主と従がある場合という意味で、従犯と言って言います。他人が犯罪をやりやすくするように手助けする場合。まあ、凶器提供とかね、犯行計画のアドバイスとか、ね、手助けすると。助けてあげると。応援してあげるということです、ね。はい。で、この応援してあげるだけだったら、正犯、共同正犯、教唆犯に比べると、まあ、それはやっぱり主従関係があってね、犯罪に関わる度合いが低いってことで、刑は正犯に比べて減刑される。62条を見ましょうか。62条1項で、正犯を幇助した者は従犯としますと、ね。だから、従犯という言葉が法律上の言葉です。主従関係がある場合の、従の方を従犯というのね。幇助っていうのがまさに手助けしてあげるっていう意味ですよね。で、従犯はどうなるかっていうと、お隣の条文63条。従犯の刑は正犯の刑を減刑すると。61条と極めて対比的というかね。ね、61条は正犯の刑を科する。だから教唆はね、正犯の刑科されるけど、従犯は正犯の刑が減刑されるというふうに規定されている。ここまでよろしいですか。で、まあ、せっかくだから、じゃあ、その、頑張れ頑張れって応援してあげただけの人と、ね、犯罪をそそのかしたっていう人、教唆犯と幇助犯、従犯は、どうやって区別するのか。コンビニ強盗してる人を後ろでね、頑張れ頑張れって応援してくれてる人たちがいたと。そいつらは教唆犯か幇助犯かどっちだと。見分け方を教えておきましょう。まあこれ中身の話だけど、見分け方は、それはですね、一言で言うと、もともとその正犯を、正犯者と言いますけどね、もともとその正犯行為、実行行為と言いますけど、実行行為をした、コンビニ強盗だったらコンビニ強盗行為をした人がね、もともとその犯意を持ってたかどうかです。ここで見分けます。もともとやるつもりだった人を応援してあげてるだけだったら、こっちです。従犯です。ところが、もともとやる気がなかった人を、ね、応援して、けしかけたことによって、もともとやる気なかったのに、やる気を起こさせたから、やっちゃったという話だったら、こっちです。だから、無から有を作り出した責任があるから、正犯と同じ重さなんだよってさっき言いましたけど、まさにそこが区別のポイント。もともとやる気があるやつをよりやりやすくさせてあげただったらこっちってこと。で、これは無から有を作り出した責任じゃないってことです。やりやすくさせてあげた責任はあるけれども、ね、そいつがいなくてもやってたと、ね。そいつがいなくても犯罪を行われてたっていうことであれば、ね、よりスムーズにできたと。そいつがいたことによってよりスムーズに犯罪ができたということにはなるが、もともとそいつがいなくてもやってたということであれば、それは実際にやった、手を下したやつと同じ重さの責任ではないよねっていう考え方なのね、こっちは。はい、これは中身の話でした。さあ、今、1時間ちょうど経ちましたけれども、これで刑法の全体的なガイダンスというかね、今、俯瞰で刑法を見てきました。さあ、今した話をですね、刑法総論では一個一個詳しく構成要件、違法性、責任、ね、そして未遂、そして共犯というふうに、まあ、この順番で勉強していくっていうことになります。
はい。さて、じゃあここからはいよいよね、中身の話に入っていこうと。お手元にセブンサミットテキストを出してください。そして、そっか、まずはこれだ。復習用チェックマーク一覧。まずこれをちょっと説明してから入っていきましょう。これからセブンサミットテキストを見ていくにあたって、書き込みをしていきます。テキストにね。で、それを復習の際のメリハリ付けに活かしていただきたいんですけれども、まず説明箇所にですね、説明のマーク、それぞれマークとして、星印、まずね、これ、簡単に一筆書きで書けるから、星印にしました。ここがだから、星印がいっぱいつきます。そこを重点的に最優先に復習してくださいと。必修事項。星印が、だからたくさん書いていくということになります。で、必読マーク。必読マークは、必読。これ、主に判例にね、必読をつけますので、必読がついた判例は、きちっと、必読しといてよ、ということね。読んどいてよ、というのは必読マーク。そして、検討マークは、検討を要すると。図表だとか、フローチャートだとか、これは、復習の際に、各自で、その、表とかチャートの内容を、詳しく検討しておいてよ、というとき。に用います。参考マーク。これは重要性が落ちます。最優先に復習するべき事項との関係で言うと、参考にすればいいよぐらいの、それぐらいの程度の時に参考マーク。参考に見といてねぐらいのイメージ。担当マーク。これは細かい知識。これはですね、だから、今いきなりこんなことを全部覚えようとしたって、ね、忘れちゃったら意味ないし、と。で、しかも最初の1週目のね、入門講座でそこまで詳しく細かいことを、覚える必要はないですよ、ということを前提に、ただ、試験には出る可能性があるから、ね、担当式試験の直前にきちんと確認して、頭に入れておけばそれでいいですよ、というのが担当マーク。担当プロパー知識とか言ったりしますけれども、論文では出ないんだけどね、と。まず出ないんだけど、ただ択一試験の方ではこの知識が必要なことがあるので、択一試験前に見といてね、というような。そういうメリハリですね。で、暗記マーク。これは覚えなきゃしょうがない。主に論文との関係で、これはきちんと覚えた上で、このままこの表現をきちんと論文でね、答案上に再現できないとしょうがないぞ、というところは暗記です。暗記すべきものっていうのは、やっぱそれは絶対的に存在するわけですよね。試験である以上はね。資格試験である以上。ですから、ここはもうきちんと頭に、正確に叩き込んでおいてください。というのは暗記マーク。そして、重要マーク。で、これは、ですね、重要単元。単元に振ります。だこの単元、この領域の話は重要だよ、と。上の筆読とか星印とか筆読は、ね、重要だってことを表すんだけど、一個一個の項目に付けていきます。一個一個の、なんていうかな。この判例とか、ね、この考え方とか、一個一個に付けていくんだけど、重要マークっていうのは、この分野の話と、ね、ここの単元で扱う話っていう大きな括りとして品質、品質ってのは試験においてって意味だけどね。試験において品質の単元。について、そういうメリハリのマークです。だから、このマークがついたら、ここは試験でよく問われる領域の勉強なんだなっていうふうに思ってください。で、あと論点については、ランクをつけていきます。それぞれ A ランクから C ランクまでを基本にします。基本であり、重要性が非常に高い A ランク。基本であるけれども、A ランクとの関係で言うと重要性が落ちる。重要性が低いって言うつもりはないんだよね。この B ランクは。相対的な問題です。A ランクとの関係では一歩落ちるかなと。絶対的に低いというものではないです。で、C ランク。で、発展事項とかだけど、必ずしも発展じゃなくて、単なるただ単に細かいだけと。そんな細かいところは、とりあえず、勉強の優先順位として後回しだよ。
っていう意味で C ランクな時もあるので、まあ、発展事項プラス重要度低いって書きましたけれども、ね、ちょっと細かくて、最初にここまではフォローしなくて大丈夫ですと、ね、いうような意味の時でも C ランクつけます。でそんな感じ、イメージとしては。で、もう一個応用マーク。で、これは、ね、発展なんです、ね。応用なんです、まさに。だけれども、試験で問われることがあると。そういう意味では C ランクは試験で問われることあんまないなっていう感じだけど、応用だと、ね、入門講座でやるには発展応用事項だけれども試験で問われることがあるから、まあ注意はしなきゃなという、ね、そういうメリハリのマークというふうに思ってください。はい、こんな感じで実際にマークを振りながら進んでいくので、まあ実際これもう講義の中でバンバン使うから、マークの付け方はすぐ慣れてくると思いますけれど。では、お手元のセブンサミット、刑法1ページ目からいきましょう。少しね、マークというか、マーカーね、マーカー。色をつけたりして、言葉を強調して目立ちやすいようにしている場面、場所があるので、そこを意識的に見ながら、このテキストを読み進めていきますけれども、まず、学習上の注意点というのは読んどいていただければいい話なので、でそこででも一個気をつけてほしいとか注意してほしいのが、そのマークつけてる理論的な一貫性とかね、論理的な整合性と、これはですね、刑法をこれから勉強していく上で圧倒的なキーワードというか、超重要が、キーワードというかさ、キーワードというか、この言葉自体が重要という意味じゃないけど、常に念頭に置かなきゃいけないものなんですよ。刑法は非常に理論科目です。これ司法試験の出題書士でもですね、やっぱりこの論理性とかね、理論的な一貫性とか論理性っていうの重要だよって指摘されてます。出題書士っていうのは毎年司法試験がね、終わると、ね、その司法試験の結果が発表されると、今年の問題はこういう問題、こういう意図で出題しましたっていう、オフィシャルな、司法試験委員会がオフィシャルな文章をね、公文章です。法務省のホームページに載ってます。それを毎年発表するんだけど、そこにね、だから今年の問題ではこういうところを見ましたと。こういうところを採点しましたと。でそこで刑法はですね、やっぱり、この理論的な一貫性だとか、論理的な整合性だとか、ここをね、重視して採点しましたよっていう話がやっぱ出てくるんですよ。やっぱ刑法の科目としての特性です、これは。論理性とかね、理論的一貫性と。で、ただ、理屈が通ってればそれでいいっていうふうに考えるのは、またそれはそれで問題です。理屈が通ってたらね、もうこれ理屈通り言ったらこういう結論でしょうと、ね。その結論が、社会一般の人が、およそ社会の一般の人たちがね、社会、まあおよそとは言い過ぎか、社会一般の大多数がその結論を賛同しないようなね、結論でも、理屈通ってんだからいいでしょうで押し切っちゃうと、そういう態度はそれはそれで問題なんです。だから、この理論的な整合性の裏側には、結論の妥当性というものがあって、まあこれもね、出題趣旨でいつも言われるんだけど、論理的な整合性だとか理論的な一貫性と結論の妥当性のバランスなんですよと。筋が通ってりゃどんな結論だっていいんだっていう結、そういう答案は低い評価とならざるを得ない。他方で結論がまああってりゃいいんじゃねえと。理屈なんかどうでもいいんじゃねみたいな答案も低い評価にならざるを得ないと。やはり筋を通してかつ妥当な結論を得るにはどうすればいいのかという悩みどころをね、そこで悩む。まあこれ法律の、なんていうかな、真髄ですよね。法律を勉強する上での。これ別に刑法だけにとどまんないですね。理屈を通してね、一貫した理論。論理で説明をすることができるのはどこまでの領域だと、ね、いうところの限界点、そしてそれで妥当な結論を取れるのはどこまでなんだっていうね、
そのギリギリのところはどこなんだっていうことで悩むわけですよ。結論だけ受けりゃいいやだと責任放棄になっちゃうし、筋だけ通せばそれで結論なんかどうやっていいんだもう責任放棄で、もう両方取れるのはどこまでなんだ、調和点はどこにあるんだって、そこの悩みっていうのがね、示せるかどうか、そこで悩んでいく。まあそれが解釈論の真髄です。法律解釈。まあ法的安定性、法的安定性と具体的妥当性のバランスみたいなね、そういう表現を取ることもありますけど、法的安定性、具体的妥当性。まあ今日初回なのでね、ちょっとそういう、まあ、法律の勉強をするにあたって、我々が考慮している背景となる考え方みたいなね、そういう話になりますけれど、はい、これ一つよく知っておいてください。次、まあ、第2章というところを見ていただいて、まあ、刑法と憲法民法との関係みたいな話があります。まあ、これもね、見ておいていただければいいんですけど、それぞれ憲法とか民法を勉強した上でもう一回戻ってくるといいと思います。まだ憲法、民法を勉強していない段階であるので、まあ、そんな詳しくここを説明しなくていいんですけれども、重要なところはですね、その下から3行目のところだな。これさっき説明した話だからもう説明しないけど、ね。他者の利益を犯罪と刑罰によって保護すべきものとして保護する法益保護機能というものと、ね、各人の幸福追求の権利をも保障すると、ね、法律に定められていないものは犯罪ではないっていうね、こういうものとしてね、我々、一般社会に生活をしている人々の自由権利も保障するということで自由保障機能、はい、これがキーワードでした。で、2ページです。まあ、民法と刑法の関係と類似点とあります。これも見ておいていただければいいですが、一つキーワード、刑法の権欲性、権欲性と読みます。これキーワードです。一番最初にさっき一番最初にね、刑法ってどんな法律ですかを説明したときに、これ一番最初に言った話、すなわち刑法の出番は一番最後なんだよと、いろんな悪いこととか不正とか悪事ありますけど、ね、道徳で対処すればいいし、あるいは刑罰以外のいろんな法律の的な、ね、手段で対処すればそれで済む場合がほとんど。ところが、最後の最後でこれはやはり刑法を持って臨まなければいけないと、ね、そういう領域にあるものにだけ刑法が発動すると、刑法は国家権力が刑罰権を持って人権侵害する場面だから刑罰を与えるっていうね、これも先ほど言いましたけど、だからそういう究極的な人権侵害を持って、罰を与えると、サンクション、制裁を与えると、いうことはもう最後の最後の手段なんだよっていう、これが刑法の権欲性とね、あんまり出しゃばるなっていうんですね、権欲性はね。権欲性の性の字が、うん、これちょっと、こっちですね、性質だから、性質の方ですね、権欲性の性は、いいですかね、最後の最後に出てくるのが、ね、最終手段が刑法だよと。じゃあ次行きましょう。刑法の役割です。まあ、これも先ほど見たのでいいと思いますけどね。法益保護機能と人権保障機能ですよってなってますね。で、ただ法益保護機能を細かく2つに分けて、一般予防と特別予防と、そういうふうに書いてあります。言葉の意味だけ説明しておきます。一般予防というのは、ね、例えば殺人罪という法律が規定されて、殺人罪の罰則が規定されると、ね、一般、世間一般、社会一般の人は犯罪をしなくなる。社会一般の人が犯罪をすることが防ぐ、防止されると。まあ、それ一般予防。殺人をすると、こういう刑罰が用意されているから、じゃあ殺人をやめようと。社会一般の人が殺人から遠ざかると。特別っていうのは、特定のもの、その人。
つまり殺人というものをしてしまった特定の人、殺人というものをしてしまったら、その特定の人は刑務所に行くことになります。刑務所に行って刑罰を、制裁を受けることになります。こんな制裁を受けるということであれば、もう人を殺すのはやめようということで、まあ、人を殺すを例にとるとちょっとあの適切じゃないかもね。窃盗とかにしておきますか。ね、人のものを盗んじゃったと。で、刑務所行きましょう。これ全然割に合わないと。ね、人のものを盗んだらこんな刑罰を受けることになるんだ。もうやめようということで、将来犯罪を行わなくなると。ね、その特定の人に対して、ね、まあ、まあもっと具体的に言うと、その犯罪を犯してしまった人が二度と犯罪を行わなくなるようにするために刑法があるんだと。はい、それがだから一般特別という言葉の意味です。そして検討というところを見てください。重要なことが書いてあります。法益保護機能、他人の利益と人権保障機能、行為者の利益の要請を満足させると。調和点、いいですね。だから、他人の利益、まあ他人の利益ってのは被害者の利益でしょうけどね。被害者の利益と、行為者の利益ってのはまあ加害者の利益、加害者の人権。さっきその法益保護機能と人権保障機能のその視点の違いって話しましたけど、ね、そういう話ですね。だから当然、ね、法益を守るんだっていうことを強調すると、あれもこれも犯罪として罰するべきだと。ね、どれもこれも犯罪として取り上げるべきだと。ね、早朝朝5時に街を歩いたやつは、ね、犯罪とすると。まあそれは何が法益なのかよくわかんないから例を変えるか。例えば深夜の方がわかりやすいか。深夜だから12時以降街を出歩いた場合には罰則と、ね、深夜徘徊禁止条例とかね、深夜徘徊禁止法みたいな法律ができて、ね、夜12時以降に家から出た者は、懲役1年に処するみたいな深夜徘徊罪なる犯罪ができたとして、そうすると、ね、深夜街が静かになって、ね、こう夜な夜なこう悪さする、ね、不良少年みたいなのもいなくなって、ね、犯罪もそんなに起きずに、ね、酔っ払って路上で暴れる人も、ね、いなくなって平和な街が実現するということで、じゃあもう深夜徘徊全部一律禁止で犯罪にしちゃいましょうみたいなことをすれば、確かに、ね、そのね、深夜犯罪に巻き込まれたりだとか、夜うるさかったりだとか、ね、そういう街の平穏、あるいは、その街に住んでる人たちの安全みたいな利益は守られると。だから法益保護を強調すると、そういうね、どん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 犯罪にして何でもかんでも罰しろよっていう方向に向かっていくわけでしょ、ベクトルは。他方で人権保障機能を強調すると、いやだって深夜に歩いただけで罰則ってね、それは我々一般人の、ね、行動を制限しすぎてないですかと。行動の自由に対して、ね、街歩いただけで罰則って、ね、過剰な制裁じゃないですかと。どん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 その世間一般の人たちの行動の自由が制限されるっていう方向になって、だこっちとこっちはもう向かっていくベクトルが逆になるんですよ、ね、人権を保障するんだったらできるだけ犯罪っていう形にしないように、しないように、ね、自由の領域を、だからさっきのあれを思い出してほしいんだけど、これこれ、法益保護機能を重視すると、ね、あんな利益もこんな利益も全部守って、あらゆる利益を守ってっていうと、こっち側に動いていくの分かります？法益保護機能を重視する。こっち側に動いていく。法益保護。犯罪とする領域を拡張すると。法益保護だっていうと、ね、矢印こっち側にこの境界線がこっち側に動いていくイメージ。わかりますよね。ほら、こっち側に動いていったらどんどん自由が狭まるじゃないですか。自由領域がどんどん狭まっていくじゃないですか。だから、
ね、我々の行動の自由を確保してくださいと。こっちを強調するんだったら、矢印、こっち側に動くよね。自由をもっと拡大してくださいと。ね、その犯罪で規制する範囲をできるだけ狭くしてください。だから。自由保障を、強調するとこっちに動くでしょ。だから、ここがまさに犯罪。犯罪とする調和点。ここですね。ここが犯罪調和点。このポイントをどこに置くんだっていう話。どこに定めるんだと。それが、まさしく、まあ、これはじゃあこういうふうにした上で、まあ、いっか。かぶせちゃいました。まさしく、今言ったこれ。公益保護と自由保障の要請の調和という話なんですね。まあ、さっきのこれを参考にしつつと。よろしいでしょうか。じゃあ先行きましょう。4ページ。刑法の基本理念の一つ目の罪刑法定主義と。はい。まあ、これもさっき言ったからいいね。意味内容は先ほど説明しました。で、さっきちょっと言ったけど、ね、実は法定と適正両方なんだっていうね。まあ、詳しくはまたこう憲法でやりますけど、この話はね。だから、深夜徘徊禁止みたいな、そういう話だったらまだ理解できるけど、ね、早朝徘徊禁止は、じゃあ、なんなのそれはと。ね、早朝、朝5時に街歩いたら、取り締まりを受けますって、それはなんでなんですかと。別に早朝だったら、だってね、ウォーキングしたいじゃん、という話でしょ。そんな酔っ払いが街にいるわけじゃないし、夜中みんなが寝静まってる時に、街が騒然とするのがうるさいっていう話でもないし、早朝だったら別に街歩いたって何の迷惑も与えないじゃないですか、と。法益保護、守るべき法益なんもないじゃないですか、となると、ね、早朝徘徊禁止法みたいなことができてさ、それで禁止しますと、罰則加えますとか言われても、それは、じゃあ法律で定められてれば何でもいいのかという話になって、それはダメなんだよと。ね、ちゃんと適正な内容じゃなきゃダメだよと。だから法定、法律で定めることプラス、その法律が適正であること。むちゃくちゃな内容の法律だったら、法律で定めたって意味がないんですよ。定めて、法律さえあれば OK みたいなね、そういう理屈になっちゃまずいということです。はい。まあ、あとは見ておいていただくだけでいいですね。そして、罪刑法定主義の派生原理というのが5ページからあります。罪刑法定主義から派生して、まあ、どういった原理原則が出てくるのかと。まあ、これも基本的には見ておいていただいていれば、それでね、いいところなんだけど、まあ、とりあえず、さっと説明だけしておくよ。訴求処罰禁止、まあ、意味だけライン引いておきました。刑法はその執行の時以後の犯罪に対して適用され、執行前の犯罪に対して遡って適用されないと。で、まあ、これもだから自由保障機能を考えれば当然だよね。ある日突然捕まったと。ね、それは3年前にあなたが、ね、深夜徘徊を禁止したから、あなたを捕ま、ごめんなさい。3年前にあなたが深夜を徘徊したから、あなたは今日逮捕しますと。え、なんでと、聞いたところ、いや、実はですね、昨日国会で成立したんですよ、深夜徘徊禁止法がと、ね。だから3年前あなた歩いたでしょと。深夜徘徊したでしょ。ね、逮捕しますよと。その深夜徘徊した時点ではそんな取り締まりをする法律はなかった。だから自由だと思って行為をしてたのに、いきなり将来、ね、それを禁止する法律ができたことによって取り締まりを受けると。
そんなことになったら、もうそもそも、いつまで経っても自由に行動できません。また、だから いつどこでね、未来永劫、ね、どっかの時点で、どっかで取締りの法律ができちゃったら処罰を受けるという可能性があったら、もう今現時点で、こう、何の行動もできなくなっちゃうでしょうという話ね。はい。次、慣習刑法の禁止。犯罪と刑罰は法律の形式により明文で規定すると。刑法の法源として慣習法を認めないと、ね、慣習だから処罰しますよと言われても、いやそんな慣習知らないしみたいなね、でも知らないけどその慣習で処罰されるんだってことになると、やっぱり何の行動もできなくなると、ね、怖くて怖くて、ね、いつどこでどっかの慣習で処罰されるかも分かんないとなると、はい、まあ全て、やはりこの人権保障というところから理解すると理解しやすいんだろうなと思います。さあ次、類推解釈の禁止というところ、類推解釈は許されませんと、類推解釈は本来法律が予定している範囲を超えて類似した事項に適用を認めるもので罪刑法定主義に反すると、刑法、これ、まあ、なんていうかな、試験の話だけど、刑法の答案では、類推解釈という言葉は使わないでください。それ、罪刑法定主義違反だというふうに、そう評価されることになっちゃいます。ね、民法の世界ではこの類推解釈っていう言葉は嫌というほど登場するんだけど、ね、またかよっていうね、もう類推解釈を学ぶみたいなね、そういったところが民法にはあるんだけど、刑法ではこの言葉は使わないようにしてください。刑法でも類推解釈みたいな似たようなことをする場面っていうのはあるんです。実際あるんだけど、この言葉は使っちゃダメです。類推解釈って何っていうと、なんか要はその条文が予定しているそのものの事例じゃないんだけど、ね、その条文が予定しているそのものの事例と似たような事例だから、似たような事例だから適用しちゃおうっていうのが類推解釈ですね。あるいは類推適用とか言ったりしますけど、で、まあ、それをやっちゃうと、だから自由が奪う、我々一般国民の自由が制限されちゃうから、ね、いやいや、この事例にはその条文は適用されないはずでしょうと、いくら似てるからって違うじゃないと、違う事案じゃないと、違う事案なのにいくら似てるからって、似てることを理由に適用されちゃった、それは我々の自由が奪われちゃうよと、まあ、罪刑法定主義に反する。ただね、似たような言葉で、まあ、もう一個マーク入れといたけど、拡張解釈。で、これ、拡張解釈は類推解釈とは違って、法律の予定する範囲内で意味をちょっと広げるっていうだけであれば、罪刑法定主義に反しないと。まあ、判例がついてるから、まあ、この判例は必読マーク入れないけど、まあ、見とくだけでいいけど、ね、この法律の予定する範囲内であれば、それは類推解釈とは違って罪刑法定主義には関しない、反しない。まあだから、言葉だけ知っておいていただければこれはいい。あんまり実際刑法の問題解く上で拡張解釈という言葉を使う場面は存在し、ほぼ存在しないので、答案を書く中で。知識だけ、概念だけ知っておけばいいって感じです。ただここで重要なんだから、論文の答案で類推解釈という言葉を使わないでねって、そこが重要で、例外、ね、さっき類推解釈的なことをやる場面自体はありますと言いました。でそれは行為者に有利な方向に向かっての解釈、これは罪刑法定主義の趣旨には反しない。人権保障のために罪刑法定主義があるからね、自由保障のために罪刑法定主義がありますから、行為者側、まあ、加害者側、もっと言うと被告人ですね、被告人に有利な方向に向かっての解釈であれば、それは似ているから適用しますと、この条文とこの今の目の前にある 事案が似てるから適用するようは、有利な方向に向かってだったら許されるよと。だから
こっち側に動かすっていう場面であれば OK ってことです。この犯罪の領域をこっち側に動かすために類推解釈、類推適用を行うんだったら OK、そういうことです。こっち側に動かすために行うのはダメです。それを犯罪だっていうために類推適用するのはダメ。それは犯罪じゃないんだよっていうために動かすんだったら OK、そういう感じです。まあね、人権保障、自由保障のためにある。こっちのために在京法廷主義があるということだから。明確性の原則。これは憲法でやりますね。憲法で、よくよく勉強する話です。まあ、憲法とか、ね、メモ入れとくか。憲法で学習します。っていう一応メモを入れといて、この勉強を詳しくするには憲法のテキストに飛ぶというふうにしておいてください。まあ、内容が具体的かつ明確に規定していない。だからね、なんか曖昧な内容の法律ができてて、ね、なんかよくわかんない内容だなっていう状態だったら、それは在京法廷主義の法廷してる意味が全くないっていうことですね。例えば、路上で騒いだ人は罰すると。路上で騒いだ人は罰する。路上で騒ぐっていうのはどういう意味だろうと。何をしたら騒ぐに当たるんだろうと。声を出すだったらいいのかな。でも声を出すっつっても、どれぐらいの大きさの声だったら大丈夫なのか。人と会話するのは大丈夫かな。3人だったら大丈夫。4人だとやべえか。これ分かんないでしょ。騒いだやつを罰すると書いてあって、で、分かんないんだったら法定してる意味ないんですよ。全く自由が保障されてる。どこまでが自由かは全く分かんないから。あと、罰する、罰するじゃ分かんないんですよ。罰するって具体的には何なのと。罰金なの、懲役なのと、どこまでの不利益を受けるのかっていうことが分からない。その不利益の大きさを判断して合理的に行動を選択するっていう人間像を前提としてんだけどね。まあ、例えば、騒いだ人は罰金10円とかって、まあ、罰金10円ってありえないか。 仮にね、10円という罰金が定められるとして、罰金って10円ってダメなんですけど、ね、罰金の下限額が決まってるから、まあ、100円とかにしとくか。じゃ、100円罰金科すよと。100円ぐらいだったらいいやで騒ぐと。まあ、それも自由なんですよ。確かに。自由っちゃ自由なんですよ。で、それはきちんと罰金の内容が定められてるから、その自由が、その行動が選択できたという意味では自由なんですね。自由が守られてるんですね。で、ところが罰するだと、死刑かもしんないのと。懲役刑かもしんないの。死刑かもしんない。わかんない。で、その瞬間に、だから、そのね、騒ぐという、なんていうか、その路上で会話をするとか話をするとかっていうのの行動の選択の自由が奪われるということだな。まあ、そもそも騒ぐだと、騒ぐに当たるかどうかすら分かんねえから、その時点で奪われますけど、まあ、だからそこは明確だという前提の方が分かりやすいか。例えば、路上で2人以上で会話したものは100円の刑罰と罰金となってたら、100円だったらいいかっつって2人で会話するというね、ことを選択することの自由ってことね。それが2人以上会話をしたものは、罰するというね、そういう抽象的な言葉で規定されてると、2人以上で会話したら死刑になっちゃうかもしれないのと思うと会話できなくなる。まあ、そういう意味ですね。だから、犯罪の内容も刑罰の内容もきちんと具体的に明確に決まってなければ自由が保障されないよという意味です。ちなみに今、罰金100円とかいう、法律的に極めて不正確なことを言ったので、この際だから見ておきましょうか。何条でしたっけ？お手元の六法の、
ですね、ちょっと待ってください。刑罰のところの。ですね、罰金刑がなんで見つかんない。ああ、15条、15条。なんで見つかんないんだと思って。15条見てください。まあ、これも刑罰の勉強するときにまたやりますけどね。罰金という言葉が分かりやすいんで、この言葉使ったんですけど、罰金って15条で1万円以上とする。だから、1万円よりも低い金額はもう罰金っていうものではないんですね。で、お隣の条文、科料っていうのを見てください。科料っていうのが1000円以上1万円未満とすると。だから1000円以上1万円未満のペナルティに関しては科料って言い方します。でも科料も下限が1000円だから、100円っていうペナルティはおよそないってことですね、刑法上の罰則として。だから罰金100円という表現は二重の意味で間違っていたということになりますね。いい。まあ、こういう知識も合わせてせっかくだから知っておこう。さて。これここの、明確性の原則に関してはいろんな判例があります。で、これ憲法で勉強しますので、今はいいです。で、次、憲法でやる話というふうにメモを入れておけばそれでいい。次が、刑罰放棄適正の原則。これも内容メモするだけでいいです。先ほど意味内容は先ほど説明しました。当該行為を犯罪とする合理的根拠があり、犯罪はその刑罰はその犯罪に均衡した適正なものじゃなきゃいけないよという原則。例えば深夜徘徊を禁止するとしても、深夜徘徊を禁止する合理的な理由がなきゃいけないし、早朝徘徊を禁止するだったら、その合理的な理由はもうより、ね、疑わしくなりますよね。禁止するんだったらちゃんと合理的な理由がなきゃいけない。で、さらに刑罰の内容もその犯罪と均衡した、ね、ものじゃなきゃ適正とは言わないよと。深夜徘徊したものは死刑に処すると。深夜徘徊しただけで死んじゃうのと、殺されちゃうのと、死刑に処されるのと、全然均衡が取れてないと。やった内容と受ける不利益の、それは適正とは言えないよと。まあね、だから例えば路上喫煙をしたものは懲役10年に処するとかね、そういうことですね。全く均衡が取れないんじゃないかと。まあ、何でもいいです。具体例は何でも思いつくと思うので。やった行為の重さと刑罰の重さは均衡が取れてないと適正とは言わないよと。さあ、まあ、法益保護の原則というのは先ほども言ったのでいいでしょう。じゃあ、在家法定主義の話としてはこの辺で、もう一個責任主義というもう一個のキーワードは、じゃあ、後半の講義からということにしましょう。じゃあ、とりあえず前半の講義はこれでおしまいにします。お疲れ様でした。それじゃあ後半の講義始めていきましょう。セブンサミットテキスト9ページからですね。責任主義、先ほど説明しました。行為者を非難できると、これがキーワード。行為者に対する非難。趣旨というとこが10ページ。行為者を非難する事情と。で、責任主義の内容が2つ書いてありますね。これも重要ではありますけれども、個人責任だから、個人責任の原則と、自分が犯した罪についての責任を、人が犯した罪についての責任は自分は負わない。その人が負う。これが原則と。
いいよね。個人責任、あるいは自己責任って言ったりします。自分が犯した罪の範囲はどこまでなんだろうと。自分が責任を問わなきゃいけない範囲はどの結果までなんだろうと。自分の行為と因果関係のある結果はどこまでの範囲なんだろうと。ちょっと今法律の用語っぽくだんだんしてったんですけど、因果関係論ってのは実はこのね、自分の行為の責任の範囲はどこまでなんだろうという問題なんですよ。この後やりますけどね、進んでいくと。で、共犯論。これは他人の行為の責任を負わされるという意味では、この個人責任の原則だったり自己責任の原則の例外に位置づけられる現象です。共犯というのは。自分の行為は自分の責任、他人の行為は他人の責任が原則だけど、他人の行為も自分の責任になるっていうのが共犯論だから、これはだからこの責任主義との強烈な緊張関係というか対立関係に出てくなってくる視点なんですよね。だから常に共犯の成立範囲っていうのは、ね、この原則と例外の視点が必要。どこまで責任主義に反しない範囲と言えるのかと、ね、ここまでの処罰だったら責任主義に反しないギリギリの範囲だと、その調和点を探る作業が共犯論です。もう常に共犯論ではこの視点が問題になってくるよ。次、主観的責任。まあ、責任能力及び故意または過失と。で、これもっと具体的に言うと、故意責任の原則って言っちゃってもいいですけどね。故意責任が原則だ。故意がある場合に責任を問われ、非難されるのが原則だよと。過失の場合に非難されるのは例外だよと。原則は故意がある場合、過失で非難されるのは例外。故意の責任、故意責任が原則と。故意責任の原則と。まあ、主観的責任の原則の中身は、責任の中身として3つの要素があるよと。これまた責任の勉強の時に、この1、2の3は勉強しますけど、だから広い意味ではこの3つが揃って初めて主観的責任なんだっていう意味だけど、よりピンポイントで狭い意味で言うと、これ故意責任です。これが原則だと。故意責任が、過失責任は例外だということを意味する意味、内容ですね、これは。だから個人責任と故意責任と、この2つの内容で理解しておくといいです。このね、3つについてはまた責任のところできちんと勉強する。責任三要件ね、三要件。はい、主観主義、客観主義、この辺はさっと目を通していただくだけで構いません。試験との関係でもそれでいいです。まあ、ほぼ出ないんでね、さっと見とくだけでいいぐらいで、そこから先、字がね、字の大きさが落ちてるところは全部発展っていう話になるので、ただこのですね、刑法の適用範囲っていう話は、択一とかではちょくちょく問われてくるかなっていう話なので、担当マークつけておきます。はい、で見ておいていただく形にして、これは、復習の際にサート目通していただくだけでいいです。で、担当の試験前に確認すればそれでいいです。じゃあ犯罪論いきましょう。テキストは18ページまでいきます。はい、処罰根拠という話。まあ、犯罪論総論っていうのもね、まあ、犯罪論にいよいよ、はい、中身の話に入ってきたぞと。原理原則の話は終わりで、で、中身の話ですが、まず違法性と責任。まあ、これもさっき見たけどね。そして違法性のところで、先ほど刑法解釈論を真っ二つに二分する二つの考え方があるという言い方をしましたが、それがもういきなりキーワードがいきなり出てきてますね。結果無価値と行為無価値というものです。今ここではザクッとした捉え方だけでいいです。結果無価値というのは結果に着目する。行為無価値というのは行為対応にも着目する。これが結果無価値、行為無価値。
まあね、このピストルを発射するという行為があって人が死亡するという結果があります。どっちに着目するんだと。違法性の正体とは何ぞやと。結果無価値はこう答えます。違法性の正体は、違法性とは人が死亡していると。人を死亡させるということが違法性の正体です。死亡結果、すなわち人の生命という法益を侵害する結果、法益侵害という結果を生じさせたということが違法の正体ですと。違法とはすなわち法益侵害結果を発生させることなんです。公営無価値の立場からはこう答えます。違法とは、ピストルを発射するという行為なんです。もっと正確に言うと、ピストルを発射するという規範に違反する。規範に違反するは、まあ社会的に悪いと評価されると、こういう言い方でもいいけどね、社会的に悪いと評価される行為を行ったことなんです。違法性の正体はと。まあもちろん人が死んだかどうかという、死亡したかどうかという結果ももちろん考慮するんだけど、それ加えてね、それに加えて、にもが重要で、加えて、社会的に悪いとされるような行為をしているかどうかということを着目すると。これさ、まあ抽象的に言うと今みたいな説明になるけど、これ何のこと言ってんのっていう感じですよね。で、ただここの考え方の違いがバンバン解釈論で、真っ二つに分けていくと、ここから先ね、まあ弾道系と平野系と書いてありますけど、まあこんな言葉全然知らなくていいですけど、公営無価値論っていうのは弾道系と言われていてですね、結果無価値論は平野系と言われる、まあこれ学者の名前です、要するに。それぞれの、公営無価値論、結果無価値論の大元となる体系を作り上げた、オリジナルな、日本においてね、日本においてオリジナルと言われている学者2人の名前なんです。公営無価値の弾道、結果無価値の平野と。で、あんま具体的な話してもこの段階ではイメージ持ちづらいんで、より中身の話でこの話を出せば、いいとは思うんですけど、まあ一言だけ言っておくか、まあ、行為が悪いっていうのか、結果が悪いっていうのかで何が変わるのかと。質問を2つしてみると答えが明らかになる。一つ目の質問。既遂犯と未遂犯の違法性って同じですか？既遂犯と未遂犯の違法の程度は同じですか？殺人既遂罪と殺人未遂罪の違法性の程度は同じですか？結果無価値論者はこう答えるでしょう。違います。結果が発生しているかしていないかというレベルでね、大きく違法性のレベルが違います。程度が違います。結果を発生させた殺人既遂罪の方が当然違法性が高い。結果が発生しなかった殺人未遂罪は違法性が低いと答えるでしょう。結果無価値論者はね。じゃあ、公営無価値論者は何て答えるでしょうか。同じです。人を殺すという行為に出たことは同じじゃないですか。もちろん結果が発生したかどうかというレベルは考慮するんですけど、それに加えて行為態様まで考慮するとね、人を殺そうとする行為に出たという点では同じだから、違法性のレベルとしてはやっぱり同じでしょうっていう結論になりやすい。まあ、日本の行為無価値論っていうのはさ、法益侵害のみならず行為態様も考慮するという意味で、二元的な行為無価値論だから、結果ももちろん考慮する。だから全く殺人既遂と殺人未遂、全く同じとはもちろん言わないんですよ。ただ、行為無価値一元論に立った場合、まあこれいないですけど、そういう論者は日本には。
一元論に立った場合はもう明確に同じっていう結論になるよね。人を殺すという行為でこっちだけ着目したら全く同じなんだから。ピストル発射するっていう行為をして、あとは死んだか死ななかったかっていう違いはこっちの世界では違うけど、こっちの世界で全く一緒だから、ね、ということですよ。それが質問1に対する答えの違いです。質問2、故意犯と過失犯の違法性は同じでしょうか。まあ故意とか過失ってまだ勉強してないからイメージでいいですよ。故意というのはわざとやった、過失というのはうっかり、具体的に言うと殺人罪は故意犯、過失致死罪は過失罪、過失犯だから故意犯と過失犯の違法性の程度は同じでしょうか。殺人罪と過失致死罪は違法性同じでしょうか。結果無価値論はこう答えるでしょう。同じです。人が死亡してます。結果の世界を見たら全く同じです。これに対して故意無価値論、仮に一元論取ったらこう答えるでしょう。違います。わざと人を殺す行為とうっかり人を死亡させてしまう行為は、ね、社会的に悪いと評価されるレベルが全然違います。規範に違反する程度が全然違います。当然わざとの方が、ね、違反の程度が高いです。はい、まあ今の2つの質問を念頭に置くと結果に着目するのか行為に着目するかのかの違いっていうのがイメージできるのかなって思います。学派の争いはまあいいかな、見といて。前期古典派が結果無価値論につながってったぞと、後期古典派は行為無価値論、まあ二元的なね、二元的行為無価値論につながってったぞという歴史の話です。はい、責任。さあ責任は行為者に着目して、先ほど見たように19ページですね、まあ古典派っていうところのチェックだけ、行為者に対する非難で、これはですね、まあ意思自由論、自由意思論を前提とするよと、ね、人間は合理的に選択、行動を選択するんだと、ね、合理的に行動を選択する存在である人間が、ね、当該犯罪 行為を選択した、意思決定したっていうことに向けて非難すると。いいよね、さっきさ故意責任が原則なんだよって言いましたよね。故意責任が原則なのはなぜかというと、故意のある人ってのはすなわちこの意思決定をした人だからってことです。非難できるじゃんと、犯罪をするという意思決定をした人だから、だから故意責任が原則なんですね。故意がある人に責任を負わせるのが原則。過失の人はこの意思決定をした人じゃないからさ、ね、うっかり不注意で、そういう法益侵害を起こしてしまった人、その人に対する非難っていうのは弱いわけですよね。意思決定をしたわけではないってことであればね。はい、だから、意思決定をした人に対して強い非難を向けられるんだという、でその前提は意思決定が自由にできる人間はそういう存在だってことを前提としてるから、ね、意思決定論と意思自由論の対立でいうと、意思自由論を前提として成り立ってる理屈なんだよと。まあ、ただこれ刑法って結局こういう世界に入っていくんですよ。哲学の世界に遡ると、これだから意思決定論を前提とすると全く理論体系変わっていくっていうの分かります。もう、人間の行動は全て運命によって決定づけられていたんだと、となると行為者に対する非難ってもう全然今と今このね、今言った意思自由論を前提とする非難とは全く別物の理屈じゃなきゃ成立しないって話になるでしょ。だってその行動はもう花から決まっていて決定されていたってなったら、その行為者が選択したわけじゃないってことになったら、その非難するつもり、非難の対象は何なのかっていうことは今と同じ理屈ではもう説明できなくなりますよね。自由に選択できるのにそれを選択したからあなたを非難するぞって、そういう話はもうできなくなる。だからこの話自体は意思自由論を前提とした人間観なんですよ。そういう人間観を前提とした刑罰論、犯罪論なんですよ。
というね、まあこの人間観という哲学のレベルまで遡っていくことになるのが実は刑法という法律で、そこがこの刑法という法律の深みで面白みだったりするんですけどね。他の法律にあんまりこういうところまで、登っていく、学問があんまない法律のね、学問では。だから刑法はそういう話なんですね。だから哲学者とこうね、だ刑法の先生とかはですね、まあ、そういう先生、あの哲学的な発想が好きなね、人がこう刑法を好んで、学者になるっていう、ね、傾向があったりするんじゃないのかなと私は思ってますけど、ただこれあくまで入門講座で、資格試験の刑法の勉強で、あのそういうところに突撃していく必要はないですから、ね、逆に言うとそういうところに突撃していっちゃうと、どんどん資格試験の合格からは遠ざかっていってしまうということで、常に試験を意識するという観点から言うと、このなんとか学派なんとか学派みたいな歴史の話は、まあ興味がある人は見ればいいけど、試験とは関係ねえぞという、ね、そういう頭はちゃんと持っといてください。はい。そうしない、そういう意識を持たないとね、資格試験の勉強は終わりがないですから。で、構成要件。で、構成要件というのは今見た、実質的な処罰根拠を類型化して形式的に法律の定めとして置いているというのが構成要件。だから違法性があって、責任があるっていう、そういう行為についての、まあ、類型を、まあ、だからリストアップしたと、法律に。で、それが法律に書いてある。形式的な成立要件として法律に書いてあるものが構成要件です。硬い構成要件論と柔らかい構成要件論とかいう言葉がここに書いてあるけど、弾道系平野系対立とか書いてあるけれども、まあこれはですね、そこまでこういう話に深入りする必要は全くないと思います。より重要なのは次の21ページ、この話自体はこれで終わってるから、まあこれはいいや、並走なんだぐらいで見といていただければ。今の私の説明はこれを説明しました。構成要件は違法有責類型であると、この内容を説明しました。で、こう考えるのが通常です。で、多くの受験生の答案もこれを前提に書いてます。このテキストはこれじゃないよって言ってますけど、このテキストはね、この違法有責類型だという前提を取らないよってこと言ってますけど、ただ現在の受験生というか、現在のまあこれは別に判例実務もそうだと私は思いますけど、なんか判例はですね、こういう無価値論であり柔らかい構成要件論を取ってるって言ってますけど、まあ、柔らかい構成要件論って何なのかっていうところ自体がさ、一義的じゃないので、ね、なんかこういう決めつけ的なことをするのはあんま適切じゃないと思いますけど、判例はまあこういう無価値論的だというのはその通りです。で、構成要件が違法有責類型ではないとまでは言ってないと思いますというのが判例の捉え方のに対する理解ですので、違法有責類型だということを前提に答案を書いている人が圧倒的に多数の中、そうじゃないですっていう必要は別にないからさ、中身の話は全然理解できなくていいですよ。言葉だけ、違法有責類、なんかつまり構成要件というのは違法であり有責な行為を類型化したものだよと、いう前提で説明をしました。だ実質的処罰上要件を根拠を実質的処罰根拠を、形式的に類型化して定めているのが構成要件ですよと、それぐらいの意味内容でいいです。はい。で、次、犯罪論の体系。先ほど来何度も説明しているように、犯罪の成立要件というのは違法性、責任、構成、まあ検討の順番は逆になるけどね、構成要件、該当性、違法性、責任だけどさ、いいですよね。法律というのは要件効果ですね、規定するものは。刑法の世界では何が要件で何が効果かというと、刑法の世界では要件とはすなわち構成要件、該当性、違法性、責任なんですよ。じゃあこれを満たすとどんな効果が生まれるか。刑罰権の発動、刑罰が科されるというね。先ほど見た199条をもう一度見る。人を殺した者は死刑
もしくは無期、あ、ごめんなさい、死刑または無期、もしくは3年以上の懲役に処する。はい、人を殺した者は、これが要件です。この要件を満たすのは、どういう要件を満たすときにこの要件を満たすのかと、ね。どういう要件を満たしたら人を殺した者は、になるのかっていうのが、まあ、この話ですね。公正要件、違法性、有責。で、死刑または無期、もしくは3年以上の懲役に処する。これが効果ですね。刑罰。犯罪という要件と刑罰という効果が規定されている。まあ、そういうふうに整理できるよね。じゃあ犯罪論の体系というところを見ていきます。これは犯罪の要件の検討の、まあ、思考過程というか順番が書いてある。犯罪の成立要件の検討順序は1番公正権該当性の有無の判断、2番違法性阻却事由の有無の判断、3番責任の有無の判断という順序になります。これ星印入れておきます。この体系に従った検討順番はすなわち答案上での検討の順番です。ここがまず、基礎中の基礎ですね。ある問題を検討するときにこの順番で検討するからね。刑法の問題っていうのは常にこの順番、順番に、なんていうかな、検討する順番にもう絶対的とも言っていいほどのルールがあるっていうのが刑法です。だから答案の形というか、答案でどの順序で何を書くべきかっていうこと自体は、あらゆる法律の、ね、試験問題の中で、法律科目の中で刑法が一番先にできるようになります、ね、何をどの順番で書くか自体は極めて明確なルールがあるから、刑法はね、まあ、そういう科目です。だから最初に刑法を、書けるようになるという人が多いですね。答案の形としては刑法が一番最初に完成すると。順番が決まってるからです。はい、でちょっと具体的に見ていくと、形式的かつ類型的な判断が可能な公正要件該当性を判断し、でそして次のページ21ページ、そして個別具体的な事情で違法性を判断する。違法性とは行為者から離れた行為、ね、これもさっき言ったけどね、違法性とは行為に対してそれが法秩序に反するものか、あるいは法益侵害結果を引き起こしたものかという評価を加える。最後に個別具体的な事情により行為の有責性を判断する。これは行為者の意思決定に対する非難だと先ほど言いました。行為者がキーワード、行為者の、まあ、主観的事情との結びつきにおいて考察し、これに対して非難を加えるということを判断する。この順序です。これ極めて重要で、まあ、答案上で何をするかが、まあ、抽象的に説明するとここに全部書かれていると。これからね、刑法の答案で何をすればいいのかということが、もちろんこれを読んだだけで答案書けるようにはならないんだけど、抽象的に答案上で求められる作業を説明すると、ね、これになるんですよ。まあ、そういう意味では重要マーク入れておきますかね。中身の話って感じじゃないけど。刑法の答案でやるべきことっていうことですか。まず公正要件該当性を形式的な事実で該当するかどうかを判定します。次に個別具体的な事情で行為が違法かどうか、そう違法という性質を帯びてるかどうかを判定します。最後に行為者に主観的な事情として、ね、非難できるか、非難が加えられるかどうかを判定しますと、まあ、こういう流れなんです。
構成要件と犯罪類型というのが、先ほどの構成要件が何類型ですかの話でさ、柔らかいとか硬いとかそういう表現使ってました。あの表現自体が一般的じゃないからね。ちょっとこのテキストはあの表現を出してるけど、あの表現自体は一般的な表現じゃないので、あんまり、なんていうかな、そんなに馴染みのない言葉です。弾道とか弾道系とか平野系とか、まあ、それは使ってもいい、使うかなって感じもする。まあ、答案上ではもちろん使わないよ。結果無価値論、行為無価値論とかっていうのはもう非常にメジャーなネーミングで、まあ、このテキストはもう平野系でいきますよって歌っちゃってるんだけど、世の中の受験生大多数はまだまだ、行為無価値論を、まあ、だから判例行為無価値論に親和的ですから、判例実務ではね。だから、基本的には行為無価値論側の体系を取ると、ね、いうこと。その受験生の方が数が圧倒的にまだ大多数ですので、まあ、学会の世界、学説の世界でね、学会では今結果無価値論が有力になってきてるから、そっちにしましたみたいなことが、このテキストはそういう説明をしちゃってるんだけど、まあ、うん、答案上ではまだまだそっち行かない方が、そっち行くとリスクあるなというふうに思ってますので、むしろ見てもらいたいのはこっち側という感じですね。弾道系と、構成要件を違法有責類型と考えます。構成要件段階で故意犯と過失犯は区別させる。故意にやったという行為の構成要件と、過失でやったという構成要件は別の構成要件ですという説明になるよ、当然。それが有責類型まで含むかどうかによって違ってくるよね。こっちはさ、違法類型に過ぎない、こういう有責類型ではないっていう説明になるんですよ。だから、故意か過失かってことは構成要件段階では区別されなくてね、その主観的事情は、意思決定があったかどうかみたいな話は区別されなくて、でさっき言ったじゃないですか、人を殺すという結果が発生してるっていうレベルでは全然同じでしょうと。殺人も過失も、殺人罪も過失致死罪も、そう区別されなくて、ここのレベルではで違法性までも区別されなくて、責任で初めて区別される。この責任の検討の箇所で、あ、これ故意犯だね、こっち過失犯だねみたいな感じでね、構成要件の段階では全然区別されていない、同じ構成要件と考えている。まあ、故意犯の犯の字がまたこれ誤植だったりするんでしょうな。故意犯はこっちでしょうね。ところが、まあ、多くの受験生は答案上ではこっちの検討の、故意犯の構成要件と過失の構成要件は全然別、ね、殺人罪の構成要件の検討なのか、過失致死罪の構成要件の検討なのか、もう構成要件検討段階で別の話になってます。でそれはもう故意犯の構成要件と過失の構成要件は別という理解を前提としているからなんですね。その意味で、もう有責性のレベルは類型化で分かれると。ね、責任類型でもあるからこそ、ね、責任を考慮した類型であるからこそ、A という類型と B という類型は責任によっても区別されているんだよという意味で、ね、違法有責類型。だから、故意犯だ、故意犯構成要件に該当したとなれば、もうその違法性責任っていうだけでいい、ね。過失犯構成要件に該当したというと、その違法性責任っていう形になって、構成要件段階でもこれは類型化されて分かれるという話なんだけど、ね、でこういう話すると、お、それどういうことだろう、もっといろいろその話知りたいなとかって、興味深いなとかって、まあ思っちゃうんだけれども、思っちゃう人がいるかもしれないけど、あんまりいいですよ。刑法ってこういう話です。だからもっと具体的な話を勉強する必要の方が高い、もちろん高いのでね、この抽象論をずっと振り回され続けると、いつまでも資格取得からは遠のくので、ね、学者になるなら話は別ですけど、刑法学者になりたいんだったら、それはもちろん話は別に、むしろこのそこから下のこの犯罪論体系に関する学説の整理とか、この辺のところをですね、きちんとこうね、深く研究していくという話にこうね、いろいろなこう歴史のベーリングと、マイヤー、メッカー、偉い学者の先生の名前なんでしょうね、おそらくですがと、まあ、そういうレベルです。学者になるんだったら、こういう歴史的な研究をしていくということになりますが、我々は実務家になるわけです。私ももう何年も実務家やってますけど、この3人の名前を実務の事件で見たことは一度もありません。必要ないということです、実務家にはね。
ということです。はい。まあ、これぐらいにして先進んじゃいましょう。だから、ここ別に担当マークもつけないですよ。興味がある人は見ておいてね、ぐらい。でも、試験との関係ではそんなに深入りしないでね、という話。あとは、31ページ、形式的犯罪論、実質的犯罪論。このネーミング自体はね、まあ、ちょいちょい出てきてもおかしくないネーミングなので、まあ、形式的犯罪論、形式的犯罪論弾道系って書いてあるから、まあ、これが公務価値論に神話的な考え方ってことにはなるんでしょうね。で、実質的犯罪論、まあ、前田って書いてありますけど、これ前田先生というのはこう結果無価値論の先生です。結果無価値論に神話的な考え方と。ただ、公務価値論とか結果無価値論の中身を勉強すること以上に、形式的犯罪論、実質的犯罪論とはみたいな勉強する必要はないかなと思うので、この話もだから公務価値、結果無価値の理解というところのレベルを超えてまではやる必要ないかなと思います。まあ、一応書いておくね。公務価値、結果無価値、まあ、違法性の話をするときにまたここは詳しく勉強するんで、行為と結果は。はい。で、さっきに、弾道系、平野系と本書の立ち、ここか。ここでね、本書は、ね、なんだっけ。本書は両学説の系統を常に意識しつつ、順番としては通説、かつての通説の弾道系ではなく、そろそろ今日の通説と評してよい、平野系。なるほどねっていう感じですか、ね。通説、かつての通説ではなくて今日の通説によりますと。それは平野系です。結果無価値論ですと。うん、まあ、それはこのテキストを書いた著者の評価でしかないわけで、最高裁が今日の通説は平野系であるって言ったわけじゃないか。我々実務家にとっては、なんていうかな、やっぱりその判断、オフィシャルな判断をするのは、裁判所、司法権、そしてその一番トップにある最高裁判所の判例ですから、判例というのがまず最初に勉強する対象ということになります。オフィシャルな法律解釈に対するオフィシャルな判定をできるのは最高裁のみであるというふうに考えています。うん、だから学者の先生の、理論あるいは学説と呼ばれるものというのは、もちろん参考にしますよ。で、そしてそれを参考にすることによって、そのオフィシャルな見解に批判をして、そのオフィシャルな見解を変えていくというのはもちろん実務家に課された、ね、使命です。最高裁の裁判官からすれば、そのね、見解に対してその反論を乗り越えるということを常にしながら、より良い解釈論を目指していくと。何も誰も反論しなかったらそれは権力の暴走ですからね。反論を乗り越える、我々は反論をする、権力は反論を乗り越える、この作業を常にやっていくことによって、より良いね、解釈論に到達していくという、その役割分担はもちろん重要ですけれど、我々が実務家になるためにまず勉強しなきゃいけない優先順位は、そのオフィシャルな見解である判例の見解ということになりますのでね。はい。だから、まあ、またなんかこれフローチャート出てるんだけど、この山口説っていうのが平野系です、ね。ですから、結果無価値論です。で、裏側のこの弾道を使う、これが公務価値論ですね。で、この、まあ、テキストの著者によると、こちらが通説、かつての通説、ね、通説またはかつての通説で、こちらが今日の通説らしいんですけれども、なんかもはや通説という言葉の意味がよく分かんなくなりますね。そういう言い方をされちゃうと。まあいいや。まあ、この表自体はね、こちら、公務価値論の方のこちらの表を、使ってほしいんですけれども、
大多数の受験生がこちらの思考を取りますので、学会では今日の通説はこちらなのかもしれないけど、受験業界というか受験会では大多数はまだまだこちらを使うので、こちらでいいんですよ、勉強するのはね。で、これはね、別にこの自体を知っておいていただくことがどうこういう話ではないんだけど、これ自体をなんていうかな、これ自体覚えることはどうでもいいっていうか、そういう話じゃないんだけど、覚えるような話じゃないんだけど、ここに書いてあることを順を追ってこれから講義をしていきますよっていう、なんていうか道案内、ルートマップというかさ、ね、まず実行行為勉強しますと。実行行為では例えば不作違反とか間接性犯とか芸入手自由の行為とか、こういうことが問題になりますと。で、次因果関係、結果が発生したということを前提に因果関係勉強しますと。因果関係では条件関係、相当因果関係みたいなことが問題になりますと。そして、構成権の主観面は構成有権的行為が問題になりますと。いいですかね。これ実はさ、この講義はこのテキストを使うから、こっちの順番になるんだけれども、大多数の受験生がこの順番で、答案上は検討してる。別に勉強の順番がどっちでもいいんだよ。答案上はこっちで勉強してる。で、こっちで検討しているということになるので、丸1、丸2、丸3、丸4と、検討して、で、次、違法性のレベルに行きます。緊急行為、正当行為というね。これが、になるのかなという違法性を検討。違法性阻却事由という言い方します。でそして、次、責任のレベルで、責任能力、責任要素としての故意、期待可能性が検討されます。そして、故意犯の既遂犯が成立するか、故意犯の既遂犯が不成立になるかが分かれます。はい。なので、これから授業でこう進んでいくときに、どのレベルのどこの話を今してんのかなっていうところを、要するに目次みたいなもんです。これで刑法総論の目次です。でそういう意味でこのフローチャートが重要ってことになります。はい。じゃあ構成要件論に入っていきましょう、ね。ですからこのね、せっかくだから便利だから使って、まず最初に勉強するのは構成要件の客観面の1番、実行行為、その不作違反とか間接が書いてある、ここですね。まずここを勉強することになりますよと。その次がここ行ってここですよっていうね、まずここの話から入っていきます。はい。既遂犯の構成要件該当性35ページ。これはですね、もう、知っておいて、構成要件とは何か、構成要件の要素とは何かというと、まず該当する行為ですね。構成要件に該当する行為、そしてその該当する行為と、その構成要件に該当する結果、そして結果との間、行為と結果との間の因果関係、これが客観面の事情です。今さ、だから例えば先ほどの199条の人を殺した者はっていう書いてありましたね。その構成要件とは何ぞや、それを分解して説明しただけです。人を殺すという行為を、人を殺すという行為をした事実がまず必要です。人が死んだという結果が必要です。その人がやった行為によってその結果が発生したという因果関係、人を殺すという、ね、行為によって人が死んだという結果が発生し、行為と結果との間に因果関係が必要です。だから先ほどの199条の構成要件を分解して今説明した。でそして行為者の主観面として、ね、内心の問題も考慮する。故意ですね。人を殺すっていうのを故意でやったと、主観面。客観的要素を先行させて主観的要素に移ると。なので実行行為、結果発生、因果関係、主観的構成要件っていう形で、これね、このテキストはこの主観的構成要件要素から故意を排除しちゃってるので、さっきの山口系を取るからさ、だから故意って書いてくれないところが憎いんですけど、
故意なんですよ。多くの受験生は受験、答案上でここは故意を認定しますから。いいかな、実行行為、結果発生、因果関係、行為、ね、違法有責類型を前提とすると、構成要件は行為を検討しないといけないんですよ。行為と過失は類型が違うんだから、構成要件にある構成要件に該当するっていうことは、当該構成要件の行為があるってことを検討するっていうことになるんです。多くの受験生はその体系で、に従って答案を書くので、当然実行行為、結果発生、因果関係、行為という順番で認定することになります。はい、さてさて、まあ、いずれにしろ客観って、客観から主観へっていう、これはね、もう、ずーっと刑法を勉強する上で一貫して出てくる順序だから、ね、もうこれは早い段階から慣れてください。客観から主観へと、もう絶対的とも言っていいほどのルールです。じゃあまずは、だからその客観はこの3つでしたね。いいよね。だから、1、2、3、4と。1、2、3、4と。この順番ですよ。じゃあまず1からだ。実行行為という勉強です。実行行為の意義、形式的アプローチ、実質的アプローチ、まあ、形式、実質ということまた出てきましたけれども、そこは見ておいていただいて、まあチェック入れていただくところとしては36ページ。実行行為とは、構成権に該当する行為、構成要件に該当する行為を実行行為という。実行行為とは構成要件に該当する行為を言うと、これなんか循環論法で説明してるだけなので、これだとなんかね、内容の説明になっていない。だからより実質的には、構成要件の予想する法益侵害の、法益侵害弱気。弱気というのは、これ結構この言葉出てきますけど、引き起こすですね。読んで字のごとく。引き起こす、法益侵害を引き起こす直接的現実的危険性を有すると。直接現実、はい、実行行為とは何かと聞かれたら、これを答えられるようにしましょう。直接的現実的危険性がある行為ですと。法益侵害結果を発生させる。という意味で、まあこれは答案上に書くんですね。暗記マークを入れましょう。ここはいいよ。ここの説明はいいよ。その循環論法をやってるとこだけはいらないんで、その括弧の後ね。直接的、ああそうか、まあ現実的の方が分かりやすいね。まず現実的危険って何ですか。例えばね、あいつを絶対殺してやろうと念じながら、強く心で思いながら、強く心で念じながら、夜な夜な牛の国参りをすると。牛の国参りって知ってます。あの藁人形をさ、牛の国って、牛の国って何時だったか忘れちゃったけど、まあ、夜中ですよ。夜な夜な、あの墓参り、墓参りじゃないと、わら人形にですね、その人のなんか名前かなんか書いたこう、紙をくっつけてですね、でそのわら人形を夜な夜なこう木に打ち付けると、カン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 打ち付ける釘で、
そうすると、その人が呪い殺されると。もう殺すつもりでね、殺してやると強く思って牛の国参りをする。全く危険性が発生しないですよ、少なくとも客観的にはと。いうことで、現実的危険性はないんですね。だからそれが殺人の実行行為とは言わないと。まあ、当たり前の話をしてるだけに聞こえると思いますけど、直接的、これどうか、ここはちょっと法律的な考え方になります。例えばさ、さっきの教唆犯っていう話を思い出してください。人を殺しなよってけしかけたやつがいたとしよう。そそのかしたやつがいたとしましょう。で、やる気満々になっちゃって、そそのかされて、で、人を殺しちゃった。だ、人を殺すという行為をした。まあ、これを正犯と言いました。じゃあ、正犯をそそのかしたやつの、そのそそのかし行為、これは実行行為って言いますか？これはね、言わないんですよ。直接的な行為は、だから正犯の行為だから。実行行為とは、すなわち正犯者の行為を言う。まあ、その文脈では、この直接性っていうね、ところが区別のポイントなんだよね。だから、正犯の実行行為に対して、そそのかした行為っていうのは、その共犯の教唆行為という形で、教唆行為っていうのは、すなわちそれは実行行為ではないっていう意味を含んでます。あるいは幇助犯もそうですけどね、手伝ってあげたとか、幇助してあげた。っていうのは、それは実行行為そのものをしたわけで、直接的危険な行為をしたわけではないと。だから、実行行為者とか正犯者っていうのは同じ意味です。で、それと対応する対となる概念で、まあ、教義の教犯ですね。従犯とか教唆犯と。よろしいですかね。これが実行行為の意味です。さあ、で、行為論というものが出てきますけど、まあ、これもね、刑法を理解する上で、その、まあ、行為論に関する学説とかね、またこれもだから刑法の学者を志すのであれば、こういうところをいろいろ勉強して研究してほしいんですけど、我々は学者を目指さないし、試験で問われないんだったらそんなに勉強しなくていいと、むしろそういうメリハリをつけないと試験には通らないということで、さーっと見といて、担当マークもつけません、ここには。ただ、そうだな、概念、有用な概念、一言だけ有用な概念、これか。この概念、人の身体の精度、これを行為、精度、動と性か、動性か、人の身体の動性、これちょっとこの概念だけ使うんでね、後々。だから重要なのはさ、動がね、体が動いてれば行為だって、これイメージしやすいけど、静もあるんだよと。体が止まってても、それを行為と評価する刑法上、そういう場面があるぞと、これを知っといてください。その次の不作為という話につながってきますんでね。はい。で、まあ、実行行為の対応で問題となるものとか書いてあるから、38ページに、まあ、これは知っておいていただいて、じゃあ見ていこうかと。さあ、いよいよ論点に入ってくる感じですね。39ページ、不作為犯。そしてこれに重要マークを入れます。司法試験は不作為犯大好きですね。めちゃめちゃ出ますね、論文の、司法試験の論文で。このわずか10年ちょいの間に、平成22年、26年、そして、今年、平成30年と、もう3回出てるという、ね、まあ、それだけ品質の、まあ、総論においては超重要論点と
自己効論の中でも際立って重要性が高いとか品質だということになります。はじめに、不作為犯って何ですかと、不作為によって犯罪を実現する場合ですと、不作為って何ですかと、ね、そういう話にすぐなるんだけれども、とりあえず類型だけ出てるな、申請不作為犯と不申請不作為犯というものがあってねと。で、申請不作為犯っていうのは条文が不作為だよと。不申請不作為犯というのは条文は作為なんだけど不作為で違反する場合だよと。不作為というのは、まあ一言で言うとしないこと、しないこと不作為、条文がしないことで規定されている場合を申請不作為犯。申請不作違反の例としては、例えばさ、そのすぐ下に、あるか、218条とか見る ?218 条、218条のまたはの後ろだけでいいんだけどさ、みんな講談、またはその生命に必要な保護をしなかったとき、しなかったって書いてあるね。で、あるいはですね、103条、ごめんなさい、これ103条全然違う犯罪だ、これ 5期ですね、おそらく130条の5期ですね、130条を見て、これが5期ね、これがよいしょ、これが130条、130条もこれまたはだな、またはの後ろ、後段だから、またはの後ろ、要求を受けたにもかかわらずこれらの場所から退去しなかった、またしなかった、だから不作為で書いてありますね。 これです、これが申請不作為犯で、これはまあね、条文に書いてあるからしなかったら犯罪じゃんって、それ分かりやすいよね。ところが不申請不作為、今から議論するのはこの問題、不申請不作為犯、母親が殺意を持って栄治に授乳することを怠り、これを餓死させた。これちょっと細かいことを指摘するけど、怠りっていう表現をここで使うのは実は、適切じゃない。怠りって過失を意味するから、あの法律家ってすごい言葉に敏感なんですよ。で、言葉の使い方を厳密にしなきゃいけないんですよ。で、怠りっていう言葉は過失を表す言葉です。これは、この言葉は過失ってここに書くのは嫌だな。この言葉は過失犯でじゃないと使っちゃダメ。で、殺意を持ってってここに書いてある以上は矛盾しちゃうんですよね。殺意を持って怠りは。だから殺意を持って栄治に授乳することをやめとか、授乳しないでおりとか、そういう言葉にしない。怠るっていう言葉は使っちゃダメです。故意犯の場合は。そっか、これ赤で書く必要ね。普通の赤じゃなくて、普通の書。怠りは、これだから単なる語気のレベルじゃないので、これはあのテキスト作成者が勘違いとか分かってないっていう話なので訂正しとくよ。怠りは過失を表す。さて、まあそんなことはどうでもいいとし、どうでもよくないんだけど、さまつな話として先進むけど、これ殺人っていうかってことです。しなかった。授乳することをしなかったら、その結果死んじゃった殺人というか。確かに、問題点。法益保護のためには殺人っていう必要があるぞ、と。法益保護機能。ところが、じゃあ何をしなかったら殺人になるんだろうって、これ明確に定められないよね。これをしなかったら殺人、これをしなかったら殺人っていうことが条文に書いてあるわけじゃないしさ。ね。で、人を殺す行為、すなわち作為の方ね。作為の方の行為だったら、例えば皆さんが殺人として思い浮かべる行為ってどういう行為ですかって言われると、ナイフでぶっ刺すとかさ、ピストルで頭打ち抜くとか、首絞めるとか、全部作為ですよね。するですよね。する行為ですよ、何かを。
ところが、ね、殺人で皆さんが思い浮かべる行為はどんな行為ですかって聞いて、ね、それは母親が、ね、殺意を持って栄治に授乳することをしない、授乳しない行為を殺人の行為というんですね。ここを説明する人いないじゃないですか。そんなことは誰も思い浮かばないじゃないですか。そんなこと言ったやつがいたら、それは法学部で刑法を勉強したやつという話なわけで、一般人はそんなこと誰も思い浮かばない。つまり一般人が誰も思い浮かばないことを殺人で今処罰しようとしてるわけだから、やはり自由保障機能、人権保障機能との関係で極めて緊張関係にあると。そんなこと本当にして大丈夫かっていう話になりますよね。わかるでしょ、言ってること。つまり処罰する行為は定型的であり類型的でなきゃいけないはずなんだ。みんなが思い浮かべる行為じゃないと自由が保障されないじゃないですか。一番最初にした話だけど、殺人罪を処罰するっていうのは分かりました。殺人罪ってのはこういう行為ですっていうのがみんなが分かってるから、その行為はしないでおこうと、ね、その行為以外の行動は自由だっていう話になるわけで、ところが殺人に当たる行為が分かんなかった、処罰範囲が不明確だったら、もう行動の自由がなくなっちゃう。その時点でこれやったら殺人なんだろうか、殺人じゃないんだろうか、分かんないってなると行動が萎縮すると。だから法益保護のためには殺人として処罰する必要があるが、人権保障の観点からすると処罰範囲が不明確で非常に問題があるぞって話になって、調和の視点、常にこの視点ということですね。はい、じゃあ、不審政府作違反の実行行為性というところを見ていきましょう。不審政府作違反を処罰することは財権法定主義に反しないんだろうか。してはならない、これ命令ですね。してはならない、人を殺してはならない命令ですね。それが何々しなければならない、人の命を助けなければならない、具体的に言うと授乳しなければならないという命令ですね。禁止規範と命令規範って言ったりします。199条は人を殺すなという規範だよね。だから禁止に見えるよね。一見禁止規範のみを規定しているに見えるが、その根底には命令規範も含んでると考える余地がある。だから人を殺すなの具体的な意味内容を見てみると、それはピストルを撃つなだし、首を絞めるなだし、腹に包丁をぶっ刺すななんだけど、そのうちの一個の例としては、死にそうな赤ちゃんが目の前にいたらミルクを与えろという命令も人を殺すなの中に含まれるでしょうと。ただ命令になるのはね、この禁止の規範が命令の規範になるのは、ある一定の条件下に限られるというか、その限定をつけないと、ね、処罰範囲が不明確にガンガン拡大していくという話になりかねないから、ね、そこの限定付けが重要なんだぜと。次の話、明確性の原則、ね、明確性の原則に反しないかと。何を命じられてるのか分かんないんだったら、はい、でそうするとそこで重要なのが、何をする義務があったのかと。作為義務で、これがまあこの領域の勉強する上で最重要キーワードです。作為義務が、作為義務、何をするべき義務がどんな条件のもとでは発生するのかということを厳格に議論しなきゃダメです。そうしないと財権法定主義や明確性の原則に違反、明確性の原則に違反するという話になっちゃいます。やっぱりいいよね。作為義務がある人がその義務をやらなかった、義務要求される内容をやらなかったことによって初めて殺人罪が成立するんだという話にしなければ。例えばさ、新宿の街中でさ、ものすごい人が通りの中
多い中さ、もう何百人何千人と人が通ってる中で、一人男の人、ある男の、まあ、男じゃなくてもいいが、一人がね、お腹を抱えて、苦しいって言って倒れたと。で、その人を救助せずに、ね、交差点の真ん中で人が倒れたんだけど、その人に手を差し伸べることなく、通行人たちはみんな無視して、歩いて行っちゃいましたという時に、で、その倒れた人が死んじゃったら、誰もその人を助けなかった。ね、極めて、なんていうか、道徳的にどうなのって気がするけど、じゃあその人を助けなかったら殺人罪だって言っちゃったら、その日その場その時その現場にいた、その数百人数千人全員殺人罪になる可能性あるでしょ。そういう話になると、もう無限に拡大しますから、処罰範囲がね。だから誰、その作為をする、作為義務を負うのは誰なんだってことを厳密に議論しないと、ね、それこそ行動の自由が萎縮すると。その日、その時、新宿のその交差点にいたら、全員殺人罪になってしまうということになりかねないからね。はい。ということです。さあ、そこで、そうだ、あとその作為は人間の行為なのかと。さっき言ったじゃん、正道と言えるので行為だよって言ってます。で、ただね、一言言っとくと、道は、道は、作為です。道は作為です。道は作為。これ逆のがいいかな。なんか論理関係的に逆のが説明しやすく、消した。作為とは、動です。動くことです。作為と。ところが、不作為とイコール性ではないや。なんか動画こっか。不作為は、性の場合もあるし、動の場合もあるっていうことにしておきますか。そういう感じにしておきますか。つまり何が言いたいかっていうと、例えば、赤ちゃんにミルクを与えないで、その場でずっと止まってれば、それは性ですけど、ずっと体が動かずに止まってる、それは性なんですけど、たださ、赤ちゃんにミルクを与え、まあ、よく問題になるのは、パチンコ屋のさ、夏ね、真夏日とかに、家じゃねえや、車の中に赤ちゃんを放置して、車の中に、赤ちゃんを入れっぱなしで、乗せっぱなしで、で、お母さんがパチンコをずっと打ってるとかさ、どっか行っちゃってるとかさ、なんかしてる、体は動いてるかもしんないけど、体動いてるかもしんないけど、ただ、それは、赤ちゃんに、ね、ミルクを与えないでそれをやってると。何々しないでのところに意味がある。それが不作為ってことね。体自体は動いてる可能性があるから、ね、パチンコ行ってれば、まあパチンコ行ってると、パチンコは座ってるからあんま体動いてないけど、何でもいいんですよ、体動かして。なんかだから、要するにミルクを与えないで何かやっているという時に、その何かやってる時は体動いてるから動の可能性がありますけど、しないでのところに意味があると。何々しないでに、ここに、意味がある場合を不作為と。何々しないで何かしてってる。何かしてるのとこはあんま意味がなくて、何々しないでのところ。ここが、だからさっき言った作為義務に違反して何々しないってなると実行行為になるぞと。さて、じゃあ、問題の所在を見てみましょう。甲は、自動車を運転中誤って A を跳ね重傷を負わせてしまった。しかし甲は発覚を恐れて A がそのまま死んでしまえばいいと思って A を置き去りにしてその場を立ち去った。その結果 A は死亡した。この場合の甲の置き去りにしたという不作為、これまさにそうでしょ。体動いてるでしょ。その場から逃げてんだから、一生懸命動かしてるわけです、体を。しかしこれはその人を助けないで逃げてるわけだから、助けないでのとこね。
だから助ける義務があるのに助けないでだと自己行為になるんだぞというのはこの不作為の話ね。いいですか。これが殺人罪の実行行為と認められるのか、人を殺し、199条は殺した後、作為による実行行為を予定しているように思えることから問題になると。はい。だから、助けないでその場を去ったと。だから助ける義務があるのはどういう場合なのかと、ここの議論になるわけですね。その義務があるのに立ち去ったら、それは殺人罪になる可能性がある。はい。考え方の筋道は論点として A ランクを入れておきます。まずアドバンスから見ちゃおうか。41ページ。星印入れました。一般的に不審政府作為犯の実行行為の要件は作為義務、作為の可能性容易性が挙げられるよって書いてあります。これキーワードですね、いずれも。色変えてあります。はい、じゃあちょっと一個一個見ていく。作為義務というのがそのうちもうとにかく重要な要件です。もう極めて重要な要件。さっきも言ったけど、義務に違反してそれをしないって時に初めて実行行為です。で、義務が生じるのはどういう場合なのかっていうことを厳密に議論しないと、あっという間に自由が侵害されます国民の。じゃあどういう場合なのか。法的義務であることが必要だよと、道徳的義務じゃないんだよと、ね、だからさっきの新宿で倒れてる人を見過ごしていった人たちは極めて道徳的にどうなのって思いますけど、それは道徳的な義務であって法的義務ではないんだと。じゃあその法的な義務の発生根拠は何なのかと、これね、どれか1個っていう意味じゃなくて、全てを総合的に考慮するという意味なので、どれか1個っていう理解の仕方をしないでください。判例を見てから説明にしましょうか。次のページの、42ページ、平成17年の判例を必読マーク入れます。事案見てください。手のひらで、患者の患部を叩くと自己治癒力を高めると独自の方法を施して信者を集めていた被告人、これいわゆるシャクティ事件と言われるものね、シャクティパッドという、これこういう名詞出しちゃって、でも判例100選とかに載ってるからね、その言葉でいいですけど、いわゆるシャクティパッドという治療方法で、そういうようなことで信者を集めて、そういう団体があったわけですね。で、その、教祖にあたる被告人、患者である信者の家族の依頼を受けて、入院中の患者を家族らに病院外のホテルに連れ出す。要はその病院に入院したままだと、治らないから私の元に連れてきなさいと、っていうふうに家族に言って、したらその家族がそれを信じて、被害者を病院から連れ出して、で、被告人の元に連れてきたと。で、そのホテルの一室に運んだと。連れ出して、でそのホテルの一室で、上気治療を施して、シャクティ手のひらでこうポンポンポンって触るっていう治療をやって、当然そんな治療では医学的には全くそれで、病気が治るわけがないんだけど、結果ね、痰の除去や水分の点滴と患者の生命維持に必要な医療措置が全然受けられないまま、患者を約1日間放置したところ、結局ね、死亡してしまったと、窒息死してしまった。はい、だからここでは、その手のひらでポンポンポンって叩いた行為の危険性を論じても意味ないわけでしょ。シャクティ治療をやったことによって殺したわけじゃないから、手のひらで患者の頭をパンパンパンって叩いたから患者が死んじゃったわけではないので、その叩く行為が殺人の実行行為だって言ってもしょうがないというか言えないわけですよね。だけど被告人が殺したんだっていうふうにやっぱり感覚として思うじゃないですか。そこで分析するツール、概念が不作為という概念。つまり被告人が何をしたのか。それはポンポンポンって、患者の手のひらで患者の、頭を叩く、そういう行動としてはそういう行動をとっていくけど、その行動を実行行為とするんじゃなくて、頭を叩く行為をこう実行行為とするんじゃなくて、
何をしないでそれをやってたのかと。さっきの話ね。何をしないで体を動かしてたのか。何をしないでシャクティ治療をしてたのか。それは患者に必要なそういう医療的な措置を受けさせないでそういうことをしてたわけでしょ。だから患者に必要な医療措置を受けさせる義務が彼にあったのかどうかが問題なわけですよ。はい。被告人は自己の責めに帰すべき事由により患者の生命に具体的な危険を生じさせた。はい、これがまず一つ目の事情です。これをちょっとメモ入れるよ。先行行為と言ったりします。先行行為。当然ね、被告人が、ね、病院から連れ出して自分のホテルの部屋に連れてこいっていうふうに言って家族に連れ出させたから、だから患者がすごい危険な状態に置かれたわけで、それがまさに事故の責めに帰すべき事由によってその具体的な危険を生じさせる行為だよと、先行行為だよと。でさらに、患者が運び込まれたホテルにおいて被告人を信望する患者の親族から重篤な患者に対する手当を全面的に委ねられた、ね、もうあなたしか助けられる人いなかったんですよと。だってそのホテルに運び込んだ段階でもうその他の人いないんだから、あなたがもう病院に連れてく以外助けられないじゃないですかと。これね、排他的支配と。排他的支配って言ったりします。先行行為によって危険な状態に置いて、しかも排他的な支配下に置いたと。こういう事情があると判例はどう考えたか。こういう義務が発生するんだよと考えたんです。直ちに患者の生命を維持するために必要な医療措置を受けさせる義務をあなたは負っていたというべきだ。これが作為義務です。いいですかね。どんな事情があったら作為義務が発生したかっていうことをこの判例から読み取ってください。で、戻りますよ、話。はい。まあ、もちろんね、法令上の根拠とかがある場合もありますけど、ね、法令で、例えば夫婦は助け合いなさいという義務が規定されてたりだとか、ね、親権者は子供をちゃんと看護、養育しなさいっていう義務だったりとか、法令上の地位として何かしなさいっていう義務がある場合があるけど、でもそれは別に刑法上の作為義務ではないからさ。法令上の地位をこれだけを根拠に作為義務を発生させる、すなわち刑法上の何々する義務ね、いわゆる救命活動を行うようなそういう義務を、刑法上の殺人罪の要件としての作為義務を、こういう民法の条文だけを根拠にして、そういう義務、刑法上の義務を発生させるっていうことはできません。そういう判断をする判例はありません。さっき見たように判例は極めて事実関係に基づいて実質的な事情から義務を発生させてますよね。そういう視点の方が重要で、だから重要なとこ線引いて先行行為、ね、先行行為によってね、こう事故の行為によって結果発生の危険を生じさせたものは結果発生を防止できる地位にあり、かつ条理上社会からその防止を期待されているため、公正要件的な結果の発生の危険を支配できる地位が認められるというね。だからあなたが、ね、患者に連れ出させて、患者の家族に連れ出させて患者を危険な状態に置いたんじゃないかと、あなたのせいじゃないか危険な状態になったのはっていうのがまず一つと、あともう一個この辺に書いてある、ね、これですね、事例ごとに行為時の具体的事情、例えば事実上の引き受けとか排他的支配のこの辺の事情をさっきやってたね、さっきの判例でも重視してました。
もうホテルの一室に閉じ込めた段階でもうあなたしか、ね、助けられる人いないじゃないと、これ排他的支配って言います。こういう個別具体的な事情で、あるいはね、排他的支配って言葉もあるし、この言葉も使われることあります。支配領域性、同じ意味でいいです。排他的な支配に置くことを支配領域性と言ったりしますね。で、今見たような具体的な事情があったときに初めて作為義務が発生するんだと考えるのが、この判例の考え方っていうことね。で、さらにもう一個検討をしておくのが次のページ。その排他的支配とかの具体例が出てから、これも見ておくか、42ページ。例えばさ、品種の重症者に対して密室的な殺意、密室的な殺意の意味はまた、いつか勉強しますので、とりあえず殺意を持ってでいいです。ひき逃げ犯について、その場所が、昼間、人通りが多い市街地、だから新宿の話ね、さっきの。地であった場合と、あるいは、ね、厳冬深夜、人通りの、真冬の、ね、人通りのない、誰もいない参道の場合では、全然危険性違うでしょっていうことを言ってますよね。あなたしか助けられない状況にあったのか、ね、そういう状況にはないのかということでは、全然そのね、置き去りにするっていう同じような行為をしたとしても、その危険性は全然違うわけで、まさにだってこっちで置き去りにしたら確実に死亡するわけですよ。あなたしか助けられないんだから、あなたが助けなかったら死ぬわけです。そういう状況があるときに義務が発生するってことね。あるいは丸2番、運転中誤って A をはねて怪我を負わせたが、その後病院に運ぼうと思って一旦助手席に乗せた。ここまではいいことしてるなって感じなんだけど、ね、で助手席に乗せたが、途中で発覚をされてどっかに捨てようとして車を走らせているうちに死亡した。うん、これ何が言いたいのかな途中でどっかに捨てようとして捨てたという事案の方が分かりやすいよ。捨てちゃったらどうなる、ね、元々の場所から移動させられてなければ、ね、誰かに助けてもらえたかもしれないけど、ね、発覚を恐れてどっかに捨てた場合は、人から見つからないような場所に捨てるでしょうから、ね、人から見つかりにくいような場所に捨てられちゃったら、それでもうその人が救助される可能性を奪われたってことになりますよね。で、要はだから結局一旦車に乗せて人から見つからないような場所まで運ぼうとしてるという、運んだということで排他的に支配したと、その人の、ね、生命を救えるのはもうあなたしかいないっていう、そういう状況下に置いちゃったってことになるよね。まあこの一旦乗せたっていうのが、このさっきの事実上の引き受けっていうやつですね。事実上の引き受け、助手席に乗せちゃうと引き受け、というやつですね。さあ、そしてもう一個要件としては作為の可能性容易性というものです。作為義務について、でもさ、義務があるっていうことの前提はその義務が履行できるっていうことのはず、つまり法は不可能を強制できないという考え方です。いいですかね、これ具体例見ていただければそれは分かりやすいと思います。この事実上結果の回避が可能でなければ不作為の自己行為は認められないって、ここを線引くべきでしたね。よいしょ。この考え方の話が作為の可能性容易性ですから、はい、例えば丸1番見てください。母親 A が川岸にいながら溺れてる子 B を助けなかった場合に、
まあ、いわゆる金槌で泳ぐことができなかったってことは、その作為ができなかったっていう、ね、で、できなかった、やむを得なかったっていう時に、不可能を強制するのかと、法は。当該作為に出ることができなかった。これ作為の可能性ですよね。で、丸2番見てください。事故の過失で救命不可能な重傷を負わせてしまった場合、救護行為そのものは助けようとすること自体はできるんだけど、どんなに頑張ったってもう結果発生防止は不可能だよと、ね、結果発生防止が不可能だった場合と、当該作為に出ることが不可能だった場合と、当該作為に出たとしても結果発生が防止できなかった場合って、この2パターンがあるってことね。まあちょっと難しい言葉出すか。入門講座でこの言葉まで知ってる必要は必ずしもないかもしれないけど、丸1番が、作為の履行可能性って言ったでしょ。で、丸2番が、結果回避可能性、結果を回避することができた、結果を防ぐことができた、結果発生防止の可能性って言ってもいいけどさ、って言ったりします。で、あるいはこれ殺人罪に限って言うと、結果発生を回避するってどういうことかというと、命を救うって意味だから、救命可能性とか、こういう言葉も使われるね。救命可能性、まあ、殺人罪に限った話だけどね、この救命可能性という言葉。この2つの意味の可能性が作為可能性というやつね。はい、ここまで見たら考え方の筋道も見ておきます。はい。実行行為とはさっき言った直接現実の危険の行為だよと。不作為でも直接現実の危険があれば実行行為だよと。こういう論証になってますね。じゃあ直接現実の危険が認められるのはどういう場合かっていう形で要件化するわけです。要件を立てる、すなわち作為義務があり、作為、まあ可能性容易性ですけどね、可能性容易性がある場合だよと。いいかな。じゃあ作為義務が今回ありますかっていうのが当てはめになってます。確かに自らの過失行為で重傷を負わせた後、だから当然重傷を負わせた点についてはね、過失致傷罪って、これこの点については当然にね、まあ、自動車だから過失運転致傷って今あの特別な法律で罰せられる形になってますけど、当然だからこの事故についての犯罪は成立するよ、もちろん。それとは別にこの、放置した、置き去りにしたっていうところに殺人が問われるかってことが今問題になってるからね、一応だから問題の所在はそういう整理の仕方してよ、あの A を跳ねてるんだから、そこについては当然あの犯罪成立するわけだから、そこから先 その置き去りにして放置したところに殺人になるのかということが今問題の所在ね。そうすると確かに、過失行為で重傷を負わせてるんだが、そこは犯罪だと。で、これ先行行為っていうことができるよね。それで危険な行為、その行為によって危険な状況に置いたわけだから。で、しかし行動上だよと。
で、行動上だと、ね、まあ、他者によって救助されることも十分可能だし、例えば、こうが B を、他の場所に移すなど、B の救助、まあ、これだから引き受けだよ、さっきの引き受け。引き受けをするなどして、B の救助を不可能もしくは著しく困難にして、B の救助を全面的に委ねられた具体的な状況にあったとは言えないよね。だから、先行行為的なね、この先行行為はあるけれども、その排他的支配に置いているっていう状況はないでしょう、今回はと。だから、ね、生命侵害を将来しないように積極的に策をなすべき義務までは認められないでしょうということですね。これが結論。殺人罪の実行行為とは評価できないよと。で、その上で、保護責任者遺棄致死罪が問題となるとなっているので、ここは各論ですね。この犯罪を勉強するときに各論で出てきます、ここの話を。とりあえず今は殺人の実行行為の話だから、この殺人の実行行為は認められないぜっていうところまでで今はいいです。まとめます。本日のまとめ。不作為による殺人の実行行為性、すなわちそれは作為義務に違反して何々しないこと。作為義務とは何々すべき義務ですね。義務が発生するのは、先行行為による具体的な危険を作った場合、危険を発生させた場合、危険の喪失、あるいは事実上の引き受けなどによって排他的支配を設定した場合、こういう実質的な事情があった場合です。で、それにプラスして作為の可能性、容易性があると実行行為と評価できますよと。こういう整理になりました。で、あとね、もう一つ言っておこう。この作為義務っていうのを答案上で皆さん書くときに、作為義務って書くだけじゃダメです。作為義務があったって書くだけじゃダメです。それだと何をする義務か分かんないから。すなわち、作為義務を認定するときは、その内容を具体的に特定してください。何々をするべき義務があったっていう形でね。何々をするべき義務があったのに、それをしなかったと言えるから実行行為なわけで、ね、その義務の内容が具体的に特定されてないと、結局何が実行行為か分かんないっていう話になるわけです。例えば、ね、先ほどの判例で言うとね、直ちに患者の生命を維持するために必要な医療措置を受けさせる義務だから、これ、もっと平たく言うと病院に連れていく義務でしょ。だから、この被告人が例えば自分でさ、ちょっと治療、手当みたいなことを始めたとしてもね、自ら、こう傷の手当とかさ、応急処置みたいな、そんなようなことを本人がしていたとしても、ね、そういう行動をしてたとしても、作為義務に違反したっていう話になりますよね。必要な医療措置を受けさせてないから、病院に連れてってない以上は実行行為だっていう話になります。で、ところがね、それに対してね、被告人は作為義務があったって書かれると、あるいは救助義務があったとかね、あるいは保護義務があったとか、何でもいいんだけど、救護義務があったとか、そういう漢字4文字で書かれちゃうと、これ何をするのが義務なのか分かんねえな。裏から言うと、何をしたら義務、何をしなかったら義務に違反することになるのか分かんないなっていう状況になって、ね。じゃあ、一応治療行為っぽいこと一応自分でやってるんだけど、これは義務に違反したことになるのかなって、そこが判断できなくなるわけですよ。ね。救助義務があったって書かれちゃうと、あれ？でも確かに救助活動的なことを被告人がやってるぞっていう時に、それ実行行為かどうか判定できないでしょ。だけど、病院に連れて行く義務があるんですっていうふうにちゃんと特定してくれれば、病院に連れて行かない限りは義務違反だから、自分で治療行為っぽい、そういうしないよりはマシといった程度の、治療行為をしてたような事実があったとしても、それは義務違反だよと。病院に連れてってないんだから。っていうふうに、バチッと実行行為の内容が明確に特定できると、判断できるということで、だから義務の内容は4文字で書いちゃダメです。それが、答案作成上の注意点。4文字で書かれると何が義務違反か全く分かりませんっていう答案になるから。じゃあ、で、最後に、テキスト残りの部分を言及して終わりにしようか。
もう時間が来てますのでね。発展で、まあ、揮発の危険を利用する意思というのが発展であります。ちょっと判例の流れが書いてあるので、これ参考マーク入れておくので見ておいてください。で、今、現在の判例はこの任用する意思。これはね、故意のところでもう一回勉強しますけど、これ未必の故意と言います。これが重要、未必の故意。だから不作為では未必の故意が必ず認定されるっていうこともきちんと覚えておくといいでしょう。さっきの判例にまた戻るけど、さっきのね、42ページ。ここ書いてあるじゃん、ここに。ほら。密室的な殺意を持ってって書いてあるでしょ。だから、不作違反の場合の判例の特徴、これも一つの特徴と言えます。密室的な殺意が認定されます。これ、任用なんです。今言った。任用のことなんですよ。この密室の行為っていうのは。任用って何かというと、それでも構わないという受け入れる気持ちです。だからこれ死ぬかもしれないけど、ああそれでも構わないやと、やむを得ないやってそれを受け入れる、そういう心の状態を任用と言います。で、任用をするとそれは密室的な殺意ということになります。殺してやる、死ねっていうね、この確固たる明確な殺意の場合は確定的殺意っていうんだけど、確定的殺意の対応する対となる言葉として密室的な殺意で、これは、ね、死ね殺してやるってその明確な認識ではないんだけど、死ぬかもしれないな、でもそれでも構わない、やむを得ないって言って受け入れた、これも殺意なんですね。でこれ故意のところでまた詳しく勉強します。で、不作為の場合はこれきちんと認定されるんだよと、密室の殺意が認定されるんだよってことを、ね、覚えておいてください。で、あとね、もう一個判例がここに出てて、東京地裁八王子支部で、これはね、必読マークにします。文字ちっちゃくなって発展になってるけど、この事案はすごく勉強になるからね。論文の対策として。だからちょっとだけ見ておくか。はい、まあ要素、必要な要素だけ取っていくよ。作為義務についてと、で暴行の対応はかなり強力であってかなり重症、まあ、要するに自分の暴行で重篤な状態に被害者を陥らせたってことね。でそうするとこれ、きちんと治療をしないと死亡する可能性があるような状態まで暴行で追い込んだと、これはまさに事故の行為によって死亡させる具体的な切迫した危険を生じさせていると、これ先行行為でしょ。さらにここ救助を引き受けて支配領域に置いていた、まあだから結局あなたしか助けられる人いなかったよっていう、さっきと全く同じこう認定の流れがあるわけですよ、ね、まあ、家畜に近い支配服従関係とか書いてますけど、もう他に助けられる人いなかったと。排他的支配、あるいは支配領域性でもいいけど、でさらに、ここを見てみようか。医師による治療を受けさせることが格別困難であったと認められる事情がない、これ何ですか。これもうすぐに病院に連れていくことできたでしょって言ってます。これ作為可能性ですね。あるいは容易性ですよね。はい、だからこういう事情があってたらさすがにそれは実行行為と言うべきなんだということです。はい、どんな義務ですか。義務の内容をちゃんと具体的に特定しといてよ。こういう義務です。
早症の悪化を防止し、その生命を維持するため、ね、被害者をして医師による治療を受けさせる義務なんです。いいよね。だから、こういう義務、なんか内容が具体的に特定されてるでしょ。こういう義務が、こういう事情があると発生するので、だからこの適切な医療措置を講じないっていうのが不作、この不作為が実行行為なんだよと評価できるということです。この事案まさにね、自分でなんかちょっと傷の手当て的なことをずっとやってたんですよ、被告人は。ただそんなことやっててもダメだよと、それは義務違反だよと、必要な医療措置を受けさせてないんだからってことです。必要な医療措置を受けさせる義務っていう形で義務の内容を特定してくんないと、何が義務違反か分かんなくなっちゃうっていう話がさっきの話ね。この被告人がまさに自分で治療的なことはやった被告人だったから、私は義務違反してません、だ自分で治療しましたもんって、そういうふうに裁判で主張したわけです。そうじゃない、それじゃ義務違反なんだと、それで義務を履行したとは到底認められ、あ書いてあるな、右作為義務を果たしたとは到底認められないっていう、この点点点の前にはそういう話があったんです。自分でなんか治療的なことやってるけど、それは義務果たしたとは到底認められない、必要な医療措置を受けさせる義務があるからです、あなたにはその義務に違反してますと。はい、というお話でした。次の作為と不作為の区別、これはもう C ランクつけて、見ておいていただければいいです。作為なのか不作為なのか、まあ、そのこと自体を議論することにあまり実益がないっていう話なので、まあ、読んで参考にしておいていただければいいと思います。で、あと最後に一言言っとくか。不申請不作違反が成立するのは、ね、今こういう話をすると、あ、じゃあどんな犯罪でも、ね、なんかこういう事情があると不申請不作違反になっちゃうかな、という印象を持たれがちなんだけど、判例上不申請不作違反が成立しているのは3つだけです。殺人、放火、詐欺。3つだけ。これも知っといて。だから、なんか一般論的に今の話を聞くんじゃなくて、極めて限定された話として聞いてくださいね。この39ページに、もう一回戻るけど、39ページの不申請不作違反、ね、ここか。条文が作為の形で規定されているものを不作為で違反する場合は不申請不作違反って言うけど、判例上これが肯定されているものは3つだけ。殺人、放火、詐欺だけです。だから、広い一般論の話じゃないってこと、今した話はね、殺人放火詐欺に限って議論されている、少なくとも判例上はそういう話です。一応それも知っておいてください。だから問題で出るのはほぼほぼ殺人ですね、不作違反、ほぼほぼ殺人が問題で出る。はい、ということで、テキストで言うと、ここまでですね、45ページのここまで、終了したという扱いにしようと思います。はい、ということで、ちょっと時間が大幅にオーバーしてしまいましたけれども、1回目の講義ということで、最初にね、その刑法の全体像の話から始めたので、ちょっと今日長めに時間使っちゃいましたけれども、刑法の全体像をまず捉えた上で、常に、今の講義がその全体の中のどの位置の講義を今してるんだと、どの位置の勉強をしてるんだというの体系の順番に従って、自分の今の現在地を捉えるっていう、そういう視点を常に持ってください。でそれがまさしく丸々答案上で検討する流れの順番になるからっていうことです、はい、でそして今日の後半の講義では、一つ重要な極めて品質の司法試験において、繰り返し出題されている論点を扱いました、不作違反という論点で、これは、今日は2つ判例を見ましたので、ね、その判例の中で作為義務がどういう事情で認定されていたかということをよく復習して、当然答案上で、ね、できるようにならなきゃいけない。目の前の問題文の事案からこういう事情をこう認定することによってこういう義務が発生しているっていうことが、その認定ができるように、その作業ができるように最終的にはならなきゃいけないから、その参考に今日見た2つの判例を使ってよく復習しておくということをしてください。
はい。ということで、一応、これで1回目の刑法の講義はおしまいにしたいと思います。皆さんお疲れ様でした。